原田さんという人が東京でタクシーの運転手を始めてまだ下が浅い頃、それは平日の夜10時を回ってね、小雨の降っている銀座を流していると運よく千葉県の南房総までってお客さんを拾った。こらよかった、やったと。南房総ですからね、今から行って片道およそ2時間半、行って帰ればもう夜中回ってるわけだ。じゃあこの客でもって今日はもうしまいにしようと。ですぐに会社の方に無線を入れたわけだ。はい、112号車銀座から実車です。はい、千葉県南房総まで了解って言ったから、気持ちよく小雨の降っているその夜の闇の中ファーッと走り出した。河原ついたらとファーッと走り出して、そしてどうやら無事お客さんを送り届けたわけだ。ファーッとひょいっと時を見るともう12時半回ってる。じゃあ帰るかっていうんで、今来た道をね、カロンタクシーで持ってファーッと戻っていった。と、チャーッと無線が入った。112号車予約です。東京まで。国道何号線。行った交差点右に入って M ホテルです。女性です。芸者お願いします。はい、了解。おい、どうなってんだ、おい。東京から南房総までというね、長距離のお客さん送ってきたわけだ。で、ああよかったっつんで彼で帰ろうと思ったら、今度は南房総から東京までですよ。こんなことはめったにない、まさに願ったり叶ったりあるんだな、こういうこともなと思って、もうすっかり気を来てふーっと無線の方ははっきり来なかったんですが、大体のことは分かった。ずーっとここで行ったと十字路がある交差点がふーっと見て入ってった。しばらく走っていくとね、雨の降るその夜の闇の中、黒い大きな建物のこの輪郭が見えてきた。ああ、あれだなと思って、ふーっと走って、タクシーがだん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 と近づいていく。そのあれなんか変だなと思った。というのがその建物真っ暗なんですよね。それ夜中の12時半ですから、ホテルで行ったとお客さんもう眠ってるかもしれない。でも眠っているかもしれないけども、ホテルなんですから明かりが全くないっていうのはおかしな話だ。ブーンと人と、でその建物の玄関口、チャッタクシーが止まったけど、えあれ全く明かりがない、なんだこれ。入り口 の玄関口なんですがね、ガラスのドアがこうほーっと並んでて、その奥これ真っ暗。と思ってみると、あちこち随分荒れてるわけだ。おい、よせよ、おい、これ廃墟じゃねえか、俺間違えたかなと思ったんですが、周りにはそんな建物ないんだ。他にホテルはないようだしな、おかしいなと思ってた。で見るとちゃんと M ホテルって書いてある。あ、やっぱりここでいいんだな、もうどういうことだろうと思ってた。原田さん自分ではね、まあ、そのホテルに泊まってるお客さんが急な用ができたんで、でタクシーの予約をね入れたんだろうとこう思ってたけど、でもどうもそうじゃないらしい。考えられることは、このホテルに近くに住んでいる、もしくはそこへ遊びに来た人が何かの急用ができたんで、それで予約を入れたんだろうと。で目印になるようにこのホテルを言ったんだなとそう思ったけど、でタタックラクション鳴らして待ってた。ところが一向に誰も現れない。おかしいなと、黙ってね、小雨の降っている夜の闇をフロントウィンドウを通してこう眺めてるわけだ。小雨がパーッと細かな粒がフロントウィンドウに当たるわけだ。イーシャキッイーシャキッ、時計リワイパーが往復する。なんだか寂しい、変だよな。ひょいと見たらね、その玄関口真っ暗、なんだかロビーのあたりから今にもなんか怖いものポッと飛びるような感じでして、今日も気持ち悪い気持ち悪いなと。あたりを見りゃ銀貨らしいものがない。要するにこのあたり家なんかねえじゃねえかな、一体どっから来るんだろう、全く明かりがない。あるのはね、自分が乗っているタクシーのヘッドライトの明かりと
道路一本挟んだ向こうにポツンと立っている街路灯の明かりだけ、なんだか気持ち悪いなと思って、暗い外を眺めながら怖いもんですから、またささーっ鳴らした。自分としては帰りたいんですよ。でも予約で帰るわけいかないですからね。嫌だなと思って、またやったまーって思ってると、不意に運転席の後ろドアの窓をコンコンノックされたんで、へいっと見た。雨粒が流れ落ちるそのウィンドウ越しにね、ひょいと見ると、夜の暗い闇の中に立っているその女の白い横が見えたわけだ。ええと思った。普通タクシーというのは歩道側がこう自動で開くわけですよね。ですからお客さんというのは進行方向の左から乗ってくるわけだ。ところがこの人右側に立ってる。で原田さんがほって伸べて、くっとドア開けながら、あの予約のお客さんですかって言うと、女が黙ってふっとうなずいた。で乗り込んできた。乗り込んでくるときに布にくるんだ赤ん坊らしいものをこう抱いてるのが見えないと。でふっ後部座席に座ってね、黙ってうつむいてる。何にも言わないんでドン閉めて、あの東京方面向かってよろしいんですかって言うと、女がまた黙ってふっとうなずいた。で原田さんがふわんふわんタクシーを走らせたけど、暗い闇の中、街路灯がほとんどないこれ道なんですね。後にも先にも車がない。車がさーっと来る中ね、ヘッドライトの明かりがそんな闇をふーっと照らしてる。ふーっと来てる。女黙ってる。であまり黙ってるもんだから、雨がだんだん強くなってきましたねって声かけたんですがね、返事がない。黙ったまんま眠っているのか加減を落としてるのかわからない。で声かけにやめた。わーっとしてる。エンジンの音と時折フロントウィンドウを擦っていくワイパーの音、これしか聞こえない。わーっと、あれからZライトは小雨の降っている夜の闇をこうずーっと照らしてるわけだ。その人なんだか知らないけど、妙にこうヒャーンとしてなんか冷えてきた。あれだけに冷えるなと。もう初夏の頃ですからね、昼間は暑いんで窓開けて走ってた。夜になって雨が降ったんで窓閉めてるわけだから、その車内が蒸すってのは分かる。そうじゃない、ヒヤーッて、なんだか冷えてるなと。なんかと不意に後ろからね、赤子の鳴き声がした。それがけたたましく大きな声、なんか妙に気味が悪い。狭い車内の中ですからね、それがガンガンと食ってくる。なんだ気味の悪い泣き方することもだなと思った。ちょっとこの女が両手で持ってこう赤ん坊を抱えるようにして、こう優しく上下にこう揺すってるわけだ。揺すってあやしてる。やめて赤ん坊がピタッと泣きやんだ。ああやんだなと思って、ふわーっと走ってると、かわいいでしょ、特に後ろにした。どうやら自分に声をかけたらしい。初めて女の口を聞いた。うんと思ったんで、と答えてね、何気にふーっとバックミラーに視線を向けた瞬間、うーっと思った。女が抱えているその布にくるんだ赤ん坊、胴体はあるんですがね、頭がないんだ。うーっとハンドル持ってがブルブル振り始めた。ジタッと汗が流れてくる。うー頭のてっぺんから冷えた頭がふーっと突き出して、額を伝って顔面から、そして首筋、背中にスーッと流れてくる。なんだおいこいつ、やらのっけちまったなと思った。怖い怖いけど仕方がない。ヘッドライトを照らす雨のうるその夜の闇、その前方ジーッと闇がふーっと来た。もうこうなったら明るいところ、人がいるところで早く行こうと思うから、ブーッとスピード上がってくるわけだ。と女が後ろからね、その乗りに来るんだ赤ん坊をグーッと原田さんの突き出してきたわけだ。で「かわいいでしょ」ってまた言った。うん、そうでなくたってもう自分は意識がポンと飛びそうなんだ。狂気でもって体ブルブル出てし、声も出ない。うわーと思ってるんですが、その恐怖をどうにか抑えて、どうにか平静を装ってヘッドライトの先にじーっと見つめながら、「はい」答えた。
飛んだ穴をもうその乗りに来るんだ赤ん坊グググッと花さん近づいてきた。近づけてきて、ねえかわいいでしょ、どうやら赤ん坊見てかわいいですねって言われて収まらないらしい。もう自分としては心臓はバクバクいってるし、意識の方は遠ざかってきてるし、ハンドル持ってたってもうブルブル出て、とてもじゃないけど答えられる状況じゃないんですが、どうにかそれを耐えてこらえてね、で恐怖心を抑えて顔を作ってふっと後ろを振り向いて、へえ かわいいですねって言うと、女が嬉しそうに似たーっと笑ってこっちをふっと向いた。ただに原田さんが、凄まじい悲鳴を上げた。なんと女の顔が右半分しかなかった。悲鳴上げながら意識がふーっと切れていく瞬間、ファッ、無意識にハンドルを左に切っちゃった。雨でもって路面濡れてますからね、おまけに結構スピードで出るわけだ。急にハンドル切った。で車はファーッとスリップして道路からファッ飛び出すと、土手をガーッと転げ落ちてった。で暗いそこに消えてった。どのぐらい時間経ったのか、はぁーと気がついた。え、見れば自分はね、頭も腕も顔も全部足も包帯だらけになってベッドに横になったわけだ。ああ、そうか、病院だし、あちこちはズキッといたもん。薬のせいかまだ頭ぼやーっとしてるんですがね、とにドアが開いて、気分はどうですかって声がした。見るとそれが会社の障害を扱っている菊池さんと一緒でね、いやー明け方こちらの警察から社の方に電話がありましてね、ですぐに飛んできたんですよって言ったんで、ああどうもすいませんって言った。いいんですよ、あれが私の仕事ですからって言った。まあ、この人がこの原田さんのね、身元の保証なり入院の手続きなり保険なり、それからこの事故の手続き一切やってくれるわけですよね。ちょうど原田さんのお父さんぐらいの年齢で穏やかな人からなんで、ああ、あの人だからできるんだなとこう思った。どうこの菊池さんがね、いやちょっと実はですね、不思議なことがちょっとあって気にはなってるんですがね、警察の方もどういうことだろうと言うんですがねって言うんで、何でしょうって言うと、いやあのタクシーのね、あのメーターなんですがね、それが回っていて途中で止まってるんですよ。で警察の方ではもしかすると客を乗っけてたんじゃないかって言うんですがね、だったら大怪我でもしてるんでしょうに、そういう形跡もないんで辺り調べてみたんですがね、でその料金の方なんですがね、これもそのまま手つかずにありましたから、売上金も取らないってことはこれは強盗ではないし、何だろうって言うんですがねと言ったんで、ああえ、いや昨日10時過ぎに東京からですねお客さん乗っけて、で南房総来たんですよ。で空のタクシーで帰ろうと思った帰りがけ、またあの会社の方から無線が入りましてね、で M ホテルへその予約の客を迎えに行ってくれって言うんですね。東京までの客でしてね、行ってみると赤ん坊を抱いた女の人でしてね、というと菊池さんの顔がふっと変わって、え M ホテルで赤ん坊を抱いた女の人、客はあったんですねって言うんで、原田さんは、ええ、でもそれが妙な客なんですよって言うと、菊池さんが、私実は原田さんのその例の事故現場なんですがね、警察の人と一緒に行ってるんですよ。行って驚いたんですがね、そこ私前にも来てるんですよ。それは全く同じ場所なんですよね。5年前なんですがね、ちょうど季節は今頃でね、でその日も夜は小雨が降ってましてね、でうちのタクシーが東京から3人客を乗せてその M ホテルへ行ってるんですよ。送り届けて帰ろうとしたら入れ違いに赤ん坊を抱えた女の人が乗ってきましてね、なんだか随分と急いでるようでしたね。急ぎの用事でもあったんでしょう。でタクシーを随分急かしたんでしょうね。
で、このタクシーがスピードをだいぶ出してましてね、途中でスリップして道路をはみ出して、で、片側の土手を落っこってったんですがね、転がっちょいていくその途中で左側のドアが開いたんですね。で、そこから赤ん坊とその母親が放り出されてるんですがね、赤ん坊の方は頭が首からちぎれて雨に濡れて転がってたそうですよ。母親はね、両手で持って赤ん坊を出したもんですからね、顔面の左側をえぐり取られてましてね、でうちの運転手も亡くなったんですって聞いたんで、ゾクーッとした。で、うちの歯医者なんですがね、そこ聞いてみましたら、昨日の夜10時15分に原田さんからの無線を受けてんですね。で、昨日なんですがね、予約は一つもなかったんだそうですよ。ですから、どの車にも予約は入れてないって言うんですよねって言った。で、原田さんが「ふっ」思った。そうか、そういうことか、そりゃそうだ。南房総の客が東京のタクシー会社に予約を入れるはずがない。自分がどの辺り走ってるか会社の人間が分かるわけがない。それに無線はそんな遠くまで届かない。お父さんの仕事の都合で、しばらく両親が家を空けることになった。で、当分は一人暮らしをすることになった。大学生で、仮に A 君としておきましょうかね。そんな彼のところで日曜日、友達の B 君が電話を入れたと、女の人が出て「今外出中で電話に出られません」ちょっと切られちゃった。「なんだあいつ、おい、日曜いるからかけてくれ」っつったのよ。どこ行ってんだろうなと思ってね。どっか行ったにしたって仕事じゃないわけですから、じゃあ携帯でかけてみるかと思って携帯かけてみた。と A 君が出たんで「ああ、お前もどこにいるんだよ」って言うと、 A 君が「うちにいるに決まってんだろ」って言った。「嘘つけ、今お前と電話したらな、女の人が出て外出していて電話出られません」って言ったぞ。「嘘だよ、俺うちにいるよ、お前どっか間違えてかけたろ」って言ったの。「ああ、間違えてないよ、ちゃんとお前の名前も言ったし俺も言ったよ」って出たんだよ。ええー、って言うと B 君が「なあ、あの女の人誰だい？え、親戚の人でも来てんのかい？」って言ったんで「いや、誰も来てないよ、俺一人だよ」で、 B 君が言った。「嘘だろ、だってお前ちゃんと電話出てんだから、誰なんだよ」と「いや、本当俺一人だよ」「うっかしいなお前、本当か？」「いや、本当だよ」「ええー、お前こそじゃあ本当に電話くれたのか」と「電話したよ」って言うと A 君が「よせや、今仕方したと思って電話が鳴ったんだよな。俺2階にいるからさ、出ようと思ったら切れちゃったんだよ。じゃああれお前の電話かな？」って言ったんで「多分そうだろう」って言った。という子が「おい、ちょっと待ってくれよ、おい、最近な、なんだか変なことが周りであるんだよな、気になってんだ。お前さ、悪いけどちょっと来てくんないかな？」って言ったんで「あ、いいよ」って言って、B 君が A 君の家行ったわけだ。夏の日が落ちてね、あたらもう夜で網で、庭に面した方を網戸にしてね、それを背に、B 君が座ってるわけだ。廊下の方は襖を開けて、そちらを背にして A 君が座ってる。座敷でもってテーブルを挟んで、ちょうど2人向かい合うようにしてこうおしゃべりしてたわけだ。あれこれと話してるうちに、2人がほとんど同時に話をやめた。なんか気配がしてる。それどうも廊下の向こうの方から聞こえてくるわけだ。何だろう、家には2人しかいないわけだ。おかしいな。 B 君が A 君の肩越しにじーっと廊下の方を眺めてる。 A 君はそんな B 君の表情をじーっとこう見てるわけだ。何かがだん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 とこっちやってくる。その気配がしてる。かすかな物音をしてる。来てる、確かに来てる。 B 君は A 君の肩越しにただじーっと閉じてみてる。 A 君はなんだか怖くなってきたんで、
そんな B 君の様子をじーっと見ておくと、だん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 何かやってくる。くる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 。自分の人がやってきた。もうだいぶ近い。と思って B 君の方をじーっと見ると、B 君は相変わらず A 君の肩越しをじーっと廊下で闇の方を眺めたわけだ。だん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 来た。A 君の後ろ、もう A 君にも分かる。何かが来てる。自分の背中あたり、なんかずーっと来た。ああ、来てる、いると思ったんで、またじーっと B 君の様子見た。一瞬 B 君の表情が変わったんで、どうしたって聞くと、 B 君が、なあ、縮れた茶色の長い髪の毛でさ、左目の横にほくろがある色の白い女知ってるって言った。レイ君が、え、地でた茶色の長い髪で左目の横にほくろがあって色の白い女、それってアキコだよ。お前なんでアキコ知ってんだよ。以前に付き合った彼女でさ、1年前に死んでんだよな。なあ、お前なんでアキコ知ってんだよ。というと B 君が、うん、ああ、今その彼女がお前の後ろにいるんだよって言った。心霊スポットに廃屋のラブホテルが多い。これなんだか面白いですよね。あとは廃屋の病院、これも大体定番なんですがね。さてね、廃屋のそのラブホテルに本当に幽霊が出るって噂を聞いて、まあ興味本位の好奇心から、まあ仮に A 君 B 君 C 君としましょうか。高校生が3人、まあこれ面白半分にやってきたわけですよね。そこは町場から少し離れた雑木林に囲まれた中に立っている建物なんですが、行ってみると夜の闇の中、雑木林を背景にして2階建ての横に長い建物が立ってるわけだ。この建物の2階の一番奥の部屋、ここで首吊り死体が発見されてる。で、幽霊はこの部屋に出るって言うんですよね。で、3人が、A 君が持ってきたこの懐中電灯の明かり一つ頼りに、ちょうど行ってみると入り口の戸が開いてるんで、そこから入ってると。そこがロビーなんですね。と、壁のところに型の古い、まあ、大きなね、清涼飲料水の自動販売機がある。もう錆びついてもちろん使えないわけなんですが、あたりにはあちこちこう缶が散らばってるんですよね。これはどうやらここへ来て肝試しした連中が持ってきたものらしい。とね、A 君が、おい、俺今思いついたんだけどさ、どうだ、ここでもって一人ずつ怖い話をして、でこの空き缶持ってさ、2階の一番奥の部屋行って、でこれ置いてこねえかって言った。で B 君も C 君も、ああ面白いな、そうしようかって話になった。まあこれ A 君から言ってるもんですからね、じゃあ俺から行こうかって話になった。 A 君が怖い話をした。終わると、あっ、空き缶一つしろって、俺の缶これだからな、じゃあ行ってくるぞって言ってね。で、懐中電灯を持って、ロビーの奥の階段、消えてったわけだ。ギッ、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 階段が鳴ってる。2階で着くとあたりは真っ黒なんですよね。ほこり臭いような、カビ臭い匂いが、ふーんと鼻がついてくる。ふーっと、明かりを向けると、長い通路が見える。で、A 君そこを目指して歩いていった。トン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 ト。自分の靴音が周囲の闇にふーっと吸い込まれている。通路を歩いていくと、ずーっとこう部屋が続いてるわけだ。ところが、このどの部屋も扉が開いているか、そうでなければ全く戸がないようなやつ。だから、ひょっと見たら中見えるんですよね。でもその中真っ暗なんですよ。なんだか気味が悪い。なんかいそうな気がするわけだ。トントントン。
歩いてるうちにうぐっと自分の後ろに何かがいる。それずっとついてきてるんでうぐっと、なんだろう、闇の中スーッとこう見た。振り返ると自分の後ろはただの真っ暗闇なんですよね。その時になって初めて、ああ俺は闇の中にいるんだと思った。真っ暗闇だ、たった一人。正面はまだいいんですよ、ライト向けてるから。でも後ろは何にも明かりがないから、ただの暗い闇なんですね。でこうトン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 で歩いていった。で一番奥まで行くと目の前にドアがある。そこには吹き付けの暗い落下でもって、この部屋はやめろって書いてあった。まあ、誰かがきっと冗談でもって書いたんでしょうけども、その時あれって思った。他にはみんなドアが開いてるか、ドアそのものがない。でも答えがちゃんと閉まってるんですよね。ああ、ここだなと思ったんで、ノブをくっとつかんで、買ってました。カキ。乾いた音がして、ドアが開いた。ふーっと中に風を受ける。と、室内は、一面、埃に覆われた床がふーっと見えてる。その中にポツンと一個、古いクッションが落っこってる。わーと思って、で中に入っていった。一歩二歩三歩と、ふいに自分の首のところヒヤッと冷たいものがザクッと引っかかったんで、ゆっくりうわーっとこうやる。慌ててこう明かりを向けると、天井の一部はねバサーンとこう穴が開いて崩れてるわけだ。そこからコードが一つスーッと下がって、その先がまるで首つりの輪のように丸くなって祝いてあるんで、うわーっとった。危なく自分の首に引っかかってもらった。危ねえなーと思いながら、はっとった。そうか、この部屋で首吊り死体が見っかってんだと思って、うわ嫌だなーと思って、しょうがない。すぐには戻りたいんだから、なんか戻るのも怖いし、しょうがない、じゃあもうちょっと行ってみよう。ってこう見る、見ると前方にドアがあるんだ。あーあそこ行ってみよう。行ったノブを掴んで切ってまして、ギーッと、で明かりヒュッと中に入れてみた。ふっと向けると、そこ風呂場なんですよね。向こうに浴槽がある。タイルの壁があって、スーッと降った瞬間にカチッ明かりが反射した。洗面台の鏡なんですね。ふっと見た時に、あらっと思った。今この懐中電灯の明かりが先がちょうどその洗面台の鏡を照らしたんだ。その瞬間反射したと、その時に反射した鏡の中から誰かが自分をじっと見てるような、そんな気がしたんです。うわーと思った。でひっと降りた、そこに洗面台のカウンターがあるんで、じゃあここに置いていくか。で空き缶をポンと置いた。で部屋飛び出した。暗い通路、トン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 トやってくる。階段をニッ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 降りてくると、ロビーの暗い闇ながらさ、向こうに B 君と C 君がね、床にトーンと腰を下ろして壁にこう背を持たせてね、自分の帰りこう待ってるわけだ。はーっで、おい戻って、おいって、おい来たよ。あのな、一番奥の部屋の浴室のな、その洗面台のカウンターの上に俺一つ置いてきたよって言った。ああそうか、じゃあ次は俺の番だなって B 君がそこで怖い話をしたわけだ。で話が終わると、じゃあ俺これだと缶を見せたわけだ。そして懐中ネットを持って、そのロビーの奥の階段に消えてった。B 君階段上がっていく。2階着くと、あったら真っ暗。さすがに気味悪い。長い通路と、やってきた。と、目の前にドアがあるわけだ。ここか。にーって開けて。ふっ。懐中電灯の明かりを向けると、埃に覆われたその床なんですが、A 君が歩いた後と思われるような、その後がスーッと残ってる。向こうにドアがある。あ、あれだ、と思って。近づいて、ギーって。懐中電灯がひょいっと中に向けた。と、あれ？洗面台のカウンターの上、空き缶が二つ乗ってるわけだ。あいつ一つじゃなかったんだな、二つなんだな、と思って、その横に自分とかがほんと置いた。で、部屋飛び出した。暗い通路、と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 、戻ってくる。階段を、ギッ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 、降りてくると、
ロビーの向こうの隅の方、暗い中でね、二人がだらーって自分の帰りを回ってるわけだ。おい、行ってきたぞと。ああ、そうかと。で、A 君に、お前あれが、缶二つ落ちたのか。で、A 君が、いや、おい、そうそう。え？お前カウンターの上には、空き缶二つあったぜ。嘘だよ、俺一つ置いてないよ。いや、本当あったんだよ。って言うと、A 君が、似合ったって。あ、お前、俺脅かそうと思って話作ってんだろうと。バカ野郎な、言うよ。いや、本当だよ。嘘だよ、俺本当一つ置いてないよ。いやいや、あったんだよ。一人言い合ってると、C 君が、おい、やめる。話を制したわけだ。これから自分に行くわけですからね、そんなの聞きたがないわけだ。で、今度は C 君が、じゃあ俺だな、と言って、怖い話をしたわけだ。話をし終わって、じゃあ俺、この間だからな、空き缶を見せた。懐中電灯を持って、で、ロビーに置く。階段上がってった。2階は暗いわけだ。通路をずーっと歩いてった。で、部屋の前まで来て、にーってドアを開ける。中をほっと照らすと、埃に覆われた床なんですが、そこに A 君 B 君の草とらしいものがふっと残ってる。奥にドアがあるわけですから、そこ行ってギーッと開けた。はい、明かりを向けると、あれ、洗面台のカウンターに空き缶が4つ乗ってるわけだ。あれ、 B のやつ確か2つ缶があって、その横に自分の置いてきたって言ったから、俺3つじゃなかったのかな、4つかと思ってね。で、その横に自分の缶をほんと置いたわけだ。部屋を出ると暗い通路と、と戻ってくる。それで階段を、降りてくる。暗いロビーの向こうでもって、二人が自分の帰り待ってるわけだ。おい、行ってきたよ。で、A 君と B 君、うん。おい、おかしいぞ、おい。お前、空き缶二つ置いてきたか？ほんで B 君に聞いたけど、B 君、いや、二つ置いてあったんで俺一個だよ。いや、俺一体四つあったで。B 君が、それおかしいだろう。二つあるところへ俺一個だ。三つだよ。いやいや、四つあったんだよ。言った。と、A 君が思い出そうな顔して、で、なんだおい、今全部で五つあるわけか？で、C 君は、ああ、そういうことやな。って言うと、見に行こうか、と。で、A 君、B 君、C 君3人が階段上がってったけど、2階の暗い通路ずーっと歩いていく。やがて部屋の前、にーってドア開けた。で、入っていった。で、浴室のドア、にーって開けて、ふっ、明かりを向けた。途端に3人が、え？洗面台のカウンターに空き缶が6つあるわけだ。C 君も取れた。4つあるところで1つだから5つあるのに6つある。おい、おかしいで。俺本当1つしか置いてない。なのにこれ5つあるはずのものが6つになってる。どういうことなんだよ。A 君の鼻から多分 B のやつも C のやつも俺からかってんだろうなと思ってから、あんまり本気にしてない。B 君は何だかわからないような状況なの。C 君は本当に不思議がってる。これどういうことなんだ？言ってると、A 君が楽しそうに。なあ、おい、誰か隠れてんじゃないか？それで俺たちからかってんじゃないのかな？これは一人が一つ缶持ってきてんじゃないか？って言うと、向こうもな、多分、一人が一つ缶持ってくるとするじゃないか？ちょっと向こうも三人いるわけか？言った。なんとなく C 君は、ああ、って答えた。と、A 君が、おい、ちょっと待ってるよ。部屋を出てったわけだ。しばらくすると、両手にこう空き缶抱えて戻ってきて、それを床にバラバラってばらまいてね。誰に言うとはなく、ねえ、あんたたち一体何人いるの？悪いけどさ、人数分だけこのカウンターの上でさ、缶並べてみてくんない？って言って、B 君 C 君連れてね、部屋を出たわけだ。二人はそのままついていく。で、一階へ行ったロビー。三人黙って様子伺ってる。シーンって言って何にも聞こえない。気配もない。しばらくすると A 君が、なあ、行ってみようか。言ったんで、二人が、おう。で、ついていくと。階段を上がって、暗い通路をずーっとやってくる。で、やがて部屋の前
ギーって振って上がり読むけど、部屋の中は別に変わった様子はないわけだ。で3人が入ってってまた浴室のドアギーって開けて、ふっ明かりを向けた途端にうわっと思った。なんと洗面台のカウンター、その上にびっしりと缶が並んでるわけだ。なんだこれ。 A 君が、おいこれどうなってんだって言うと、 C 君が、なあ今この建物の中にいるの俺たちだけだよなって言ったって言うんですよね。分かるわけがない。それに無線はそんな遠くまで届かない。与田さんという、まあ、ご高齢の男性なんですが、この人の話なんですよ。それはまあ日本の戦争が終わったすぐのことですよね。東京は度重なる空襲で、まあ下町を中心に全都の約4割が焦土と化した。一面の焼け野原ですよ。まあそれでも人があっちからこっちから戻ってくる。でバラックが建っていくわけですよね。市場もできるわけだ。そして自分の家があったところとか知人の家があったところだとか会社だとか学校だとか、そういうところにはね、まあ杭だとか板だとかね、紙に書いて辰出人ですよね。何町何丁目、こちらにお住まいになっていた何々さん、今どちらにいらっしゃいますかと。私何々のことを申しますが、ここにおりますよというような話だとか、私何とかはただいま帰ってまいりましたが、ここにおりました何とかさん、消息を知りたいのでご存知の方は教えていただけませんかとか、これこれこうですって言ったのがあちこち書いてあったそうですがね。でそれをこう見ていくわけで、みんなああ無事なのかな、どうなのかな、こう見てやる。たくさんの方がそうやってですね、まあさまよってたわけですよね。自分の身内だとか知人を探していたわけなんですが、まあ、そんな中にこの与田さんがいたわけですよね。で与田さんの場合にはこの戦争が終わりに近い頃、陸軍から召集を受けたんですね。で結果的には国内でもって終戦を迎えたんですが、もうその時すでに自分の家族とはね音信が途絶えてた。どうしてるか分かんない。ましてや下町の方は空襲があったわけですからね。で探し求めてるわけですよね。そんな死が前に続いてるわけですから、もうさすがに疲れてきた。足は棒のようだし、お腹空いてるし、喉も渇くし、一生懸命探してる。でもなかなかこれが見つからない。そうこうしながら今日も歩いてる。と、なんだか辺りがうっすらと暗くなってきたわけだ。もう見渡す限り一面の焼け野原ですよ。で、ふっと見上げるとね、その焼け野原の上に広く広がっているこの空、そこに雨雲が出てきたわけだ。あらら、ほら降るのかなと思ってると、ポツポツと雨粒が落ちてきたんで、あ、いよいよ来たな。どうしよう、どっかでもって雨宿りしようかなと思うんですが、何しろどこもみんな焼け野原ですからね、雨宿りができるような場所がそうないんですよ。それでも瓦礫の中歩き回って、どっかないかなと思って、やってくるとそこに崩れたコンクリートのね、こう建物が見えたんで、俺って見た。まあ状態から見て多分3、4階建てのコンクリートの建物だったんでしょうがね、爆撃を受けて完全に壊れてるんですよね。1階のところどころの壁がかろうじてこうまだ残ってる。この辺りないかなとひょいっと見ると、奥の方にどうやらこれ地下室降りる入り口なんでしょうね。ひょいっと見えたんで、あそこはいいかなと思って行ってみた。雲がだいぶ出てきたんで、あたりはずいぶんとこう暗くなってきたんですがね、でもうっすら日が差してこう階段が見えるわけだ。ああこれならいいやと。で階段をトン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 降りていった。階段の先はもう真っ暗な地下室なんですがね、その階段の先というのが水の中使ってるんですね。どうやらこの地下室に雨水が溜まっちゃったらしい。下から1段目か2段目、その辺りまで全部水の中入っちゃってる。で自分は最後段のところまで行って、ひょっと立った奥をひょいっと見たんですがね、中は全く真っ暗で何にも見えない。で壁にふーっと寄りかかってひょいっと見上げると、
今自分が入ってきたこの階段の入り口、そこから雨雲の空が見えて雨がさーっと降り出した。ああ降ってきちゃったなと思って、ダバーってそのままぼーっとしてる。雨音だけが聞こえてくる。でまたひょいっと見ると暗い地下室で、そうこうしてましたらね、階段を伝って雨水がテロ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 流れ落ちてきたんで、ああいけないなと。でそばにコンクリートのかけらがあったんで、それをちょっと階段に置いてその上にふいって座ったわけだ。そして壁の方にふっ体を持たせかけた。なんとなくふーっと目をつぶるとザーッと降っているこの雨音がね、妙に心地いい。よく食べてないし喉も渇いてるし足は疲れてますからね、やっぱり疲れがあってこううつらうつらするんでしょうね。妙にこの雨音が気持ちがいいんだと。時折ひょいと見上げると雨雲の空が見えてチカーッと稲光が走ってる。しばらくするとブルー雷鳴が聞こえる。ああ本降りだなと思いながらまたふーっとしてうつらうつら寝るともなく起きるともなくしてる。とこの雨音に混じって何か音が聞こえてきたんだ。あらと思った。ボソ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 、何だろう、どうやら人の話し声らしいんですね。それは外からじゃないんだ。このシーンと静まった暗いその地下室、その奥から聞こえてくる。誰かいるのかな。こんな水に浸かって明かりのない真っ暗な地下室の奥から声が聞こえてくるわけですよね。それとも何かの音かなと思うんですが、どうもそれ話し声らしいんで、ああ話してんだなと思って、もしも誰かいるとすれば、それは自分が今階段を降りてきた、それより以前にここにいる人になるわけだ。それが一体どういう人なのか、これ皆目見当がつかない。いるのかどうかもわからないんで試してみようかなと思ってね。すいません、しばらくここで雨宿りさせてもらえませんか。奥に向かって言ったと、しばしの間があって暗い闇の中から、はい、返事が返ってきた。あ、やっぱりいるんだ。でもそれが一体何人ぐらいいて、どういう人たちなのか全く皆目見当がつかないわけだ。でまた自分はふーんと座ってる、うつらうつらしてる。雨がザーッと降って雨水がチラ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 流れてくる。不意に冷たいって声が、うん、子供の声だ。まだ子供がいるのか。ということはこれ家族か、と思ったけど、それが一体どういう家族で何人ぐらいいるか皆目見当もつかない。と思って私たまーっと雨がザーッと時々空がチカーッと稲光が走ってわけだ。と雨音に混じってチャプッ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 、水の中を歩く足音がある。それがだんだんとこう近づいてきたんだ。あらと思った。で止まった。うん、自分がいるところからそう遠くはないんですがね、闇の中に立ってる。かすかにそれが見えるわけだ。小さいんでどうやら子供らしいんだ。子供かなと思った。どうだ、チャプッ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 、階段の近くまで来た。雨雲になってますからね、日がもうだいぶ弱い、うっすらなんか照らしてるわけですよ。その日差しでかすかにこう見えるんですがね、うん、見るとそれどうも5、6歳ぐらいで、頭がおかっぱのようなんですがね、青白い顔が妙にふーっと浮き上がって見えてる。あ、女の子だなと思ってなんとなくこう見てる。その時あれと思った。その女の子の唇の端、血が流れてる。ずーっと、おい、どうしたんだこの子は、と。いやいや、その子はね、右手をぐーっと握ってるわけだ。で、その握った右手を自分でぐーっと差し出したんで、ゆうたさんが、ん？返事をすると、黙ってふーっとこう広げてみると。で、私だよって言った。で、ゆうたさんが、ん？覗いてみると、それは白い骨のかけらだったんですね。その女がまたクッとそれを握って、うーんと思って戻すとね、
向きを変えた。その瞬間、あらっと思った。なんだか妙に女の子の頭がいびつに見えたんですよね。それは暗い闇の中ですから、黒い髪の毛なんで、そんな風に見えたのかもしれないんで、あらっと思ってみたら、その時女の子がふっと体を振った瞬間、うっと、そうじゃない、女の子頭が耳から後ろないんですよ。と、そんなんで生きれるわけないだろうと思った。おまけに口から血流してるし、この子おかしいぞと思った。よせよ、待てよ、これおい、だもしやこの子と思った。だとすると、あの暗い闇の中から聞いたあの話声、あれだってもしやこの世のもんじゃないのかなと思って、妙に不安になってきた。なってきたんですが、何しろ真っ暗でみんなですから、そのままバーッと時折カメラが聞こえるわけだ。チカーン、その明るくなる。それがだんだん近づいてきた。そしてチカーン、稲光がパーッ階段照らしたわけだ。で一瞬白い閃光がその階段と地下室の一部をふわっと照らした瞬間、あっと思った。ドーン、すごい雷鳴取れて耳がジーンとした。閃光が部屋を白く照らした時に何かふっと眩しく見えたんですよ。これ一瞬で消えたもんですからね、なんだ今何か見えた、今何か見えたなと思った。それなんだか妙な感じがしたんで、あ、今度来たらよく見てやろうと思った。ドバーッと雨がさーで、しばらくするとまた稲光がチャーッと光って階段の中を照らしてきた。ふわっと差し込んだその瞬間、眩しいほどの白いこの閃光が階段とそれからその地下室をふわーっと眩しいほどに照らしたわけだ。一瞬白くふわーっと全て浮き上がった。その時うわっと、なんとそこにはね、血に赤く染まった水の中に洋服を着た白骨死体が重なるようにこう使ってた。その中に一つ明らかに子供と思われる小さい白骨死体があった。でその死体、頭の後ろがなかったんですよ。うわっと思った瞬間にふっと闇になった。ドーンと雷鳴が取れたね。うーっと、そうか、そうだったのか。今自分のところへ来たあの子供、あれ生きてる子供じゃなかったんだ。で、この暗い闇の中にいたあの話し声、あの人たちも生きてる人ではなかったんだなぁと思った。怖いんで飛び出したいんですが、まだ雨はさーっと降ってる。まあ幸いなことに真っ暗な闇なんで、それがよく見えないんで、どうしようと思ったんですが、考えてみれば自分の家族もこういった同じような運命になってるのかもしれないと思ったんでね、宇田さんが触れる手とこう合わせて、それで冥福を祈ったそうですよ。そのうちに雨が小降りになったんで、うわじゃあ行こうで階段駆け上がっていった。外へ出るとうっすら明るくなったんで、あーっと思ってひょいっと見るとね、崩れたコンクリートの中にその建物の看板があった。ひょいっと見ると、そこはどうやらこの辺りの診療所だったらしいんですよね。多分そこへ逃げ込んで亡くなったんでしょうね。こんな話がいくつもありますよね、当時はね。寂しい限りですがね。私ほとんど毎年なんですがね、奥多摩の宿坊にね入るんですよ。まあ大体1週間くらいですかね。で季節はというと、まあこれが冬の終わりからまあ春にかけてぐらいですか。この時期というのは奥多摩あまり人の姿がないんですよね。で私が行くその宿坊なんですが、大きな2階建てなんですがね、でその一番端の部屋2階なんですけど、そこが私の部屋なんですよ。いつもそうしてるんです。でこれ夜になるとその建物の中に誰もいませんからね、いるの自分だけなんですよね。外から見ると多分建物の2階の鉢だけポッと明かりがついてる。そこで私仕事してる。これ結構はかどるんですよね。
で食事の時もそうなんですがね、電話が来るだけなんですよね。電話来て、お食事できてますって、はいありがとうございますって電話を切って、で広い階段トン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 降りてって、で廊下って言ってもそうです、結構広いんですがね、その板の間のところ行って、襖がピーッと閉まってるものですから、ツーッと開けて入ると、これが大広場なんですよ。暗いんだ。こんな大きなね、背の高いストーブがゴーッと燃えてるんですよ。何せ山の中ですからね、頂上近く。でここに箱膳がポーンと置いてあるんですよ。宿坊ですからそんな豪華なものはないんですよね。こちら側にはね、あの神様が祀ったんですよ。こうなんていうかな、しっかりこれ家になってましてね、4畳半ぐらいかな、そこにザーッと神様が祀ったの。で私はこう座ってる、箱膳がある目の前にね、季節がちょうどそんなもんですからね、ひな人形が飾ったんですよ。これが古い昔のひな人形で、ダーッと段にいて大きい人形なんですよ。これがじーっとこっち見てるんですよね。だからそのひな人形と向かい合って、その広いその大広間でもって一人でもってこうやって食事するんですよね。なんとも不思議なんですよ。で終わると語っておいて、人はいないんですが、ごちそうさまでしたって言ってね、で部屋を出て襖を閉めて2階上がるわけだ。でまたこう書き物するんですよ。でもね、毎回なんですがね、建物の中に誰かいるんですよ。ふっとね感じますよ、気配が。たまにスーッと襖開いてね、出入りするんですよ。いや不思議ですよ本当に。でもその山の中で生活をしているとすごく冴えるんですよね。遥か遠くの方の声聞こえるんですよ。あ誰かいるなと思ってね。で寒いんですが、ふっと戸を開けてこう見ると、ずーっと向こうね人歩いてるんですよね。何か話してるんですよ、2人ぐらいで。聞こえてくるんですよ。あれ変なもんですね。で夜トイレ立ちますよね。他に行くとこないですから。で廊下に出ると、もちろんこれ旅館じゃないんでね、明かり自分でつけるんですよね。カチンってつけると小さな明かりがつくんだ。で私は一番その端の部屋ですから、そのトイレってのは全く逆の方向なんですよね。一番向こうの端、そのね廊下壊れてくでしょ。窓が開いてるんですよ。その窓からふっと見ると、月明かりにね雪が舞ってるんですね。ふーっと綺麗なんですがね、なんとまたこれまでちょっと妙に怖いんですよ。何しろ自分一人しかいませんからね、そういう状況ですよ。で仕事をしてる。今までにも何度か不思議なことがあったんですがね、まあこれもそんなうちの一つなんですが、1日目2日目ぶっ通して仕事やってたんですよね。書き物してるわけなんですよ。夜中通して明け方までやって、それからゴローンって横になる。で朝の食事を済ませてからまたこう書き物始めたりするんですが、さすがに疲れちゃったんで、いやちょっと一息入れようかなと思ってね、昼をかなり過ぎてから外へこう出てみたんですよね。誰もいないですよ。外へ出ればもうそこはね自然そのまんまですからね。道といったって、あの土の道だし、うっそうした木々ですからね。もう頂上近いんですよ、山の中で。そんなのこう歩いていくんですよね。これがまた妙に気持ちがいいんですよね。たった自分一人なんですが、こっちいい方がふーっと吹き抜けたりとかね、木がざわざわ言ったりするんですけど、怖いというよりはなんだかその一体感っていうんでしょうかね、自然の中に自分がいるんですよね。でじーっと人の声がこう聞こえてくるんですよ。あれも不思議だ。であれこれ考えながらさーっと歩いてると、心の中がねふーっとこう広がってくる、そんな感じがするんですよね。とっとっとっと歩いていく。まだ季節が季節なんでそう緑はないんですがね、それでもやっぱり山の中ですから、歩いてると気持ちがいいんですよ。そうこうして歩いてるうちに日がずーっとこう傾いてきちゃったんですね。ああ日が傾いてきたなと見ながら歩いてた。山っていうのは日がふっと隠れると途端に暗くなっちゃうんですよね。だから危ないと思ったら帰んなきゃいけない。ところがこっちはもう大体道分かってるもんだから、いい気になってスーッと歩いた。どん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 歩いてこっち行けば ところが山道ってのは決してね、こう90度に曲がってるわけじゃないんですよね。あれ変な風に曲がってるわけで、直線やと。でも頭の中では直線だと思ってた。直線じゃない、曲がってるんですよ。だから角度もおかしいわけだ。でも自分の中でそう思い込んでるわけだ。ずーっと歩いた。日はだんだん傾いて暗くなったんで、いけない、これ早く帰ろうと、下手すると暗くなるぞと思った。でもうそれ以上行くのやめた。戻ろうと思って歩き始めた。これ失敗だったんですよね。ふーっと日が傾いちゃったもんだから、あたり暗くなっちゃったんだ。いけない、これまいったぞと思って歩いてきた。歩いてきたんですが、来る時と違って帰り状況全く違うんですよね。あれこの道あったかなと思った。果たして自分は右から来たのか左から分かんないんですよ。まあ、一応上に向かって歩いてたわけだから、これ下りなんだろうなと思うわけだ。で下っていくと、これがぐっと上がったりするんですよ。あれ変だなと。だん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 違う方へ行っちゃうんですよ。
気持ち焦るんですよね。いけないいけないいけない山ですからね、他へ行っちゃったらこれえらいことになるわけで、やったなどうしようかなと。でも歩いてるわけですよ、一生懸命。だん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 暗くなると、その時ふっと思ったんですよね。待てよと、このまま真っ暗になって歩いてて、何かでもってけつまずいてね、足の骨でもったら誰も助けてくれないわけだと。この大自然の中でもってね、うん、どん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 気温は下がるだろうし、そこでもって自分は足をって動けないったらば、これ下手をすると命に関わるわけだ。どうしよう、かろうじてまだ周りはよく見えてるんです、校舎ね。では今のうち準備しようと思った。もう宿坊に帰るの諦めて、どっかでもってね、でもってまあ野宿確保でもって、しょうがない、朝送るのを待とうと思ったけど、明るくなれば帰れますからね。それでふっと見たら、私歩いてる道でえらい狭いんですよね。山の横にこうできたような道なんです、幅の狭い道、人一人やった通りの道なんですが、その脇がねペコンとこへっこんでるんです、大きく。あ、これはいいなと。これだったら風よけれるわけだ、落ち葉はたくさん落ちてるし、それを集めてね。で着てるのは結構厚着着てましたから、だからそれでもってこう落ち葉の中にうずもれてればどうにかなるだろうと思った。これ不思議なんですよ、それって本当はとっても怖いことなのに、どっかで喜んでる自分がいるんですよね。こんなことめったに経験できないぞ、今自分は面白いことやってるぞ、これいいや、やってみようかと。どっか楽しんでるんですよ、入ってたことめったにできないから。後でみんなに話してやろうなと思ってるし、いい年して落ち葉こう集めたけど、これ結構あったかいんですよ。あ、これあったかいなと、揺れそうだなと思った。闇はどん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 濃くなっていくんですよね。もう自分の時計が見えないんですよ。うわー、闇になった。それからですよ、怖くなってくるの、風が出てくるんですよね。小銭あたりがね、カーッとサラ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 なるんですよ、音がして、そのうち落ち葉がファーッと舞っていくんですよね。うおー、来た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 と思って、ずーっと、その時だと初めて、あー一人ぼっちなんだなと思うんだよ。何にもないわけだ、明かりがない、もちろん食料はない。そこでこうやって、うおーと思った、シーンと来て、風がこうシーッ、ふわーっと思って、シーッと来てんですよ。時間が経ってるんですよね。早川さんになってくんねえかな、早川さんになってくんねえかなと思ってるわけですよ。来なくて必死ですよね。でも動けないと、気配感じたんですよね、その時。あと何かがこっちへ来るんですよ、それ分かるんですよ、山って。日頃都会にいる時にはそんなもん感じないんですが、人間ってあるんですよね。だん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 何かこっち来てるなと思った。あ、来てる来てる、何か来てる、真っ暗な闇の中何か近づいてくるんですが、それ小さいもんじゃないんですよ、結構大きいもんなんですよ。それはこう来るんですよ、だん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 、こっちへ来る、こっちへ来る、じーっとしてるんですよ。なんだろう、クマかなと思ったんですかね。この時期クマは出てこないだろうと思ってたなーって、ね、やっぱり妙に怖い。そのうちにサッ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 音が聞こえてくるんですよ、山シーンとしてるもんだから、風の音に混じって、ちょっちょっ、そのうちパチッパキッパチッパキッパチッパチッパチッ、枯れ枝がね折れるようなこう音がしてるんですよね。要するに足で枯れた枝がなんか踏んずぶしてるんでしょうね。パチッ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 、だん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 こっち来るんですよ。来てる、明らかに誰か来てるんですよ、音が聞こえてきたから。あ、来てるなと。でもそれ自分の上にこう道があるんですかね、道じゃないんですよ、全くの真上なんですよ。なんとか道ありませんからね。なんだろう、何がこっちへ向かってくるんだろう。自分はただ動かない、じーっとしてるわけですよね。パチッ、もうだいぶ音大きいんだ。でもたまーっとうわーっと、ちょっちょっちょっ、キリーン、あれの音がしたんです。ん、なんだろう、鈴がなんかつけてんのかな、誰か。と思ったんだけど、またちょっちょっキリーン、鈴の音がしたんですよ。押したなぁと、ちょっちょっ、もうここですよね、ちょっちょっと闇の中なんかドドドーと起こってたんですよ。でうわーっと思ったの。そしたらそっちはうわーっつったんですよね。ん？って思ったら、ファッと明かりが私照らしたんですよ。ファッと思ったら、ん？稲川さん？稲川さん？って言ったんですよ。向こうこっち知ってるわけだ。これ驚いたんですよ。で、はいはい、そうですけど、どうしたんですって言うから、いや、自分で散歩してた。で、ちょっと歩きすぎちゃったら暗くなっちゃったんで、道間違えちゃってっていう話したんですよ。ダメだ、稲川さん。道間違えたら危ないよ。私みたいなこの山の人間でさえ、こうやって道間違えるんだって。いや、今実も自分も道間違えて折り口を違えてこう来ちゃったと。だから偶然
私が間違えて声来たからあなたはいいようなものを誰も来なかったなんて危ないよって言われたんで、でね、稲川さん、はい、今あんたいるその久保見だけどねって、そこね、秋にそこから死体が一つ上がってるんだよって言われて、うわーと思った。それでこう引っ込んでるわけだ。うわやだな、たまんねえなと思った。聞いてみてびっくりですよ。こっちは知らないからそこにいたわけだからって、死体があった。やっぱりどうやら山で迷ったかしてそこで死んだらしいんですよね。と思った。その人がどこにいるんだって言うから、実は私はその宿坊でって言ったら、あ、じゃあ案内するからで、その人が歩いてる、私ついていくわけだ。暗い山道なんですが、その人明かりをつけて前へ行く。私後からついていく。小柄な人なんですがね、がっちりしてるんですよ。で、チリーンチリーンと鈴が鳴ってるんですよね。熊よけなんでしょうね、きっと多分ね。ただもうその季節には熊は出ないでしょうけどもね。チリーンチリーンってなっちゃまた歩いていく。時折こう話はするんですが、黙ってつけついていく。この人も黙って歩いていく。で、やってくると、ああ、つって思った。そこね、知ってる道だったんですよ。あ、もうこっからわかる。これも一本ですから、ずっと行けば自分の宿坊行けるんで、ああ、ここから分かりますよ。いや、助かりましたって言ったらば、ああ、そうですか。じゃあ、私、こっちだから。って言って、他指さすんですよ。あれ?と思った。というのはね、その山ってのは、この山道、これが一本、本当のこの道なんですよ。で、これをずっと通っていくと、あちこち出れるんですがね、あれ、この人どうするんだろうと思った。そっちの方角行ったらば、家も何にもないんですよね。ということはこの人まだ山の中歩いて2時間ほどかけて町へでも出るのかなと思ってた。で、そうやって言ったから、ありがとうございましたって別れた。私夜道歩いてった。で、宿坊に帰って自分の部屋に入ったわけだ。翌日下へ降りてってね、宿のご主人に会ったんで、いや私ね、昨日実はね、遭難しちゃうってやったったら、いやもう危なくね、もう助かんないところだったんですけど、うまい具合に助けられましてね、この先行ったところのね、こういうくぼみがあってって話したんですよ。そしたらこの記事には、ああ、あそこね、稲川さん、あそこ秋にあの穴からね、死体が上がってるんですよとか、そうだそうですね、いやその人怒られてね、助けられましたけどね、どこの誰なんだろうかな、ただね、途中まで送ってくれたんですけどね、そこまで来たらね、あの脇の道行っちゃったんですけど、あの先なんかあるんですかって聞いたら、ご主人がね、いや稲川さん、あの向こうには何にもないよ、あるのは墓だけだよって言ったんですよ。おかしいなと思ったらば、このご主人がね、稲川さん助けてくれたその人なんだけど、小柄な人って言うから、がっちりしたと、鈴がなんか持ってませんでしたって言うから、そう、鈴が鳴ってましたよって言ったら、あーって、あれ、この人知ってんだなと思ったら、稲川さん、あんたが隠れてたその穴ね、その穴から見つかった死体っていうのはね、その人だよって言われたんですよね。私を助けてくれたのはどうやら死体だったらしい。いい例というのもあるんですよね。いかがでしたか。楽しんでいただけましたでしょうか。私はこれからも日本人の心や日本人の文化を大切にして数々の怖い話をご紹介しようとこういうふうに思ってます。それではまたお会いしましょう。これは私が子供の頃にね、私の母親から聞かされた話なんですよ。で、うちの母親が言うには、これね、新聞にも載ったんだよって話なんですね。場所はっていうと千葉県の船橋なんですがね、その話ってのはね、小学校へ通うそのおちびちゃんとそのお兄ちゃん、まあ、1年生と3年生ぐらいらしいんですが、この2人っていうのはね、大変裕福なところの男の子だったらしいんですが、先生がある日気になったことがあったと、日に日になんだかこの2人がね、痩せていくって言うんですよ。家は豊かな家ですからね、別に問題ないんですが、気になったんで先生が呼んで、おい、体の具合でも悪いのかって聞いたんですが、うんって言うんだそうですよ。上の子も下の子も体の具合悪くないって言うんだそうですよ。でもどう見てもあまり普通じゃないんで、これどうしたもんなんだろうな。
まあね、親がいるわけですから勝手に病院行けってわけにいかないし、見てるとそんなにその具合悪そうには見えないんですが、なんとなく妙な感じがする。ただ先生、ちょっと気になったことある。というのは、このうちお父さんがほとんど海外出張してる。仕事の関係でしょ、仕方ないんですが。で、留守を預かってるのが、実は奥さんが亡くなって5歳をいただいてるわけですから、その5歳さんが面倒見てるわけだ。嫌な言い方ですが、ママ母というやつですよね。で、ちょっとそれ引っかかってた。二人を呼んで、ねえ、先生に話してごらん。何かあるんじゃないのか、ん、何かあったら先生味方になったから話してごらんって言ったらば、お兄ちゃんの方が、先生、夜になると部屋に鬼がやってくるって言ったんですよ。鬼は何をするんだって聞いたらば、夜中に急にほっぺたを冷たい手で触られるから、ふっと目が開くと鬼の方が覗き込んでじーっと自分を見てて笑う。それが怖い。したら下の弟も、そんなバカな話じゃない、いくらなんだったってそんな鬼が現れてね、子供のほっぺたこう冷たい手で掴んでね、じーっと見つめて笑うなんてことはありえない、怪しいなと思ったそうですよ。で、先生が、よし、じゃあその鬼な、先生が退治してあげるから、誰にも分かんないように先生うちに入れてくれないかって言ったそうですよ。で、先生が日を決めて、じゃあ行くぞって言ったら、子供が、はい、家人に分からないようにその家に入ったわけだ。で、二人の部屋がある。押し入れに先生閉じこもった。ずっと。やがて夜中になってくる。あたりはシーンとしてなった。二人ともなんともないように布団に入って普通に寝始めた。どの間時間が経った。と、ひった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 。足音を忍ばせて誰かがだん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 部屋に近づいてくる。うん、足音がするなぁと。この日はお父さんはやはり海外出張してる。先生でじーっと待った。と、かく、つーっ、襖が開いた。先生、押し入れの中とはよく見えない。襖が開いてるな。と、何かが部屋に入ってくる気配がしてる。来てる、来てる、来てるな、なんか来てるな、と思った。少し押し入れ開けて、ひょっと見ると、髪の毛をふわーっと振り出して、般若の顔をした女が立ってる。それが、ゆっくりと男の子に近づいてって、よく見りゃ手にこんにゃくをつけてるんだな。それで男の子の顔をペチャッペチャッやった瞬間、男の子がハッと目が開いた。開いた瞬間にじーっと上がって笑った。男の子がうーっとあった瞬間にバーンって下がって飛びついていった。うわっ言った瞬間に面取った。それはなんとママ派だったそうですがね、昔ね、こんな話があったんだよ、これね、新聞にも載ったんだからってうちのおふくろ言うんですよね。そんな話をね、母親から小さい時聞かされましたよ。東京麹町にありますね、 N テレビ、あのそこの7階にパーラーがあるんですがね、あのその局のね、もう本当にもうベテランといいますかね、古株の技術さんがいて仲いいんですよ。私の兄貴みたいな人でね。で、たまたま会ったんでちょっとお茶飲んでたんですよね。なところでたまたまもう一人ポンを務めてたんですよ。局の人じゃないんですが、この人ととっても仲いいしと思ってね。で、彼が、おい神保ね、この人ね、面白い体験してんだよって笑って言ったんですよね。何ですって聞いたら、いやー、じゃあ稲川さんと話そうかって言うんですよ。彼はちょっとね、結構珍しい仕事なんですよ。あの局の機材関係ありますよね。そういったものをこう調整したり直したりするっていう特殊技術の方でもって、まあ、結構忙しいんですけどね、おとなしい人なんですよ。それは一度ね、仕事でもって新潟の方へ呼ばれたっていうんですよね。で、まあ、そこの局でもって仕事をした。で、帰りしないね、たまたま立ち寄ったところでもって、どういうわけだが、その兜を見せたんだ。鎧兜嫌いじゃないんですよね、そういうのが。で、持ってた金で買えたんで買ってきちゃったって言うんですよ。仕事で行く車なもんですから、要するにバンタイプってやつですよね。後ろまでこうずーっとボディがつながってるやつですから、そこにこうトンと入ったったんです、ちょうど。家持って帰って、例えば一人もんなんでお母さんと暮らしてらっしゃるんですが、お母さんがあらお帰り見た瞬間に、何それって、いや、いいもの見つけちゃったよ、いや、新潟の帰りさ、たまたまなんだけど、あったこれいいだろう、袋って瞬間にお母さんが、うーやめてよ、
ダメよ、あんたこれ返してちょうだいよ。ね、あげてもいいし捨ててもいいからお願いだから。捨てるわけないだろこれ、こんないいもん何がダメなんだよ。あんたとんでもないもの持ってきちゃったね、うち入れちゃダメだよそれ絶対に。入れちゃったってしょうがねえだろ。お願いだから捨ててくれそれ。ね、あげてもいいからさ頼むよそれやめ、絶対やめてくれ、それもう本当にダメだから。一生懸命言うんでね、何が気に入らないんだよ、気持ちでも悪いのかいって聞いたら、あんた見えないんだろうね、その兜ねもう全体全部にね生首がぶら下がってるよって言ったと。要するに気持ち悪いと言うなよ、作りはたまたま黒い兜なんですよね。確かに不気味っちゃ不気味だけど、その分だけこの迫力もあるわけですよ、雰囲気もある。そうかな、大体兜なんてものそんなもんついてんじゃないかって。いやいやそんなんじゃない、これはそんなんじゃないよって、私はっきり見えるんだ、たくさんの生首がねブラーッとぶら下がってる、気持ち悪い頼むから、もうこんなもんずっと見てられないからって言ったんですが、大丈夫だよそのうち慣れるよって玄関に置きっぱなしちゃったと。ところがお母さんが突然倒れちゃった。まあそれは気のせいということもあるし、妙に気になってそういうことになったのかもしれないけど、やっぱり原因はというとこの鎧兜かなと思ったんですよね。思ってるうちに自分が倒れちゃったんですよ。どうも具合が悪い。で病院行ってもさほどのはないんですがね、過労でしょうかねぐらいしか言わなかった。具合悪いな、まいったなと。やっぱりあれか、この鎧兜を戻し行った方がいいかなと思ってた。の時にまたまたその新潟の局から連絡が入って、ちょっと来てくれないか、まあ、仕事なもんですから出かける時、そうだじゃあこれ返し行こうと思ってね、ほいで車の一番後ろにこう積んだわけですよ。走り始める。あれが不思議なんですよね、ちょうど一番後ろドーンと置いてあるもんだから、まるで鎧兜を着た人間が座ってるように見えるわけだ。これはずーっと進めると、車で行きますから結構時間かかりますよね、結構いい時間になっちゃった。から普段とっても音が好きですから、ラジオを聴いたり曲聴いたりしていくんですけども、その時も暗い道走りながらラジオを聴いてた。初めは普通に流れたんですが、途中から混線してきちゃった。あれ合わない、音が重なってる、しょうがねえなといううちにチーシーチーって、あれ合わない合わない合わない言ってるうちに言葉が入ってきた。あ、言葉が聞こえるなと思って、あれどのチャンネルなんだろう、それに合わせてみようかなと。ラジオは完全ダメなんですよね。でもなんか言葉が聞こえてる。まあいいかと、カチッと切っちゃった。切ったんですが、ラジオは止まった。でもなんかざわざわしたものが残ってる。おかしいなおい。周りは全く真っ暗と思って、人家もないんですよ。車が走ってる気に、何かが入る。ブツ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 言ってる。と思って、なんとなく、黙って聞いてると、後ろの方から聞こえてくる。後ろに車なんかありゃしないしね。へっとこうミラーで見たときに、ふっと気になったのが、後ろの鎧ですよね。ちょうど誰かが座ってるのかと思って、こっちじーっとみたいな感じになってるわけだ。嫌だな、やっぱりこうやって見てみると気持ち悪いもんだなと思って、ふーっとやった時、おい待てよ、あの鎧兜が喋ってんじゃねえだろうな、まさかなと思ってた。気になるからチラッと見ながら運転してて、ふっと思った。街中にが差し込んでくる。さあ私ね、ひょいっと見たら、どうも置いた人と形が違うって言うんですよ。鎧兜の中からこう袖が伸びてるって、なんとなくこれにいろんなものくっついてる。嘘だろう、そんなことはないだろうと、ひょってみた。違う、鎧兜を着た武士が座ってるって言うんですよね。たまんねえ、これ本当だと思ったんで、ブワーッとアクセル吹かしちゃった。早く明るいとこ行こうと思って、ブワーッとドーッと、真っ暗ですよね。とポツンとね、惜しかったなって聞こえたと思うんですよ。確実に後ろから惜しかったなって聞こえたと思うんですよ。うわっと思った瞬間、車が来てたんです。目の前に車が現れたから、うわーと思ってハンドルキャーッつったらギャーッと回ったと。目の前崖だったって言うんですよね。うわーと思って、いやだいやだいやだ、こんなもん持ってるんじゃなかったと思って、気を取り直してうーって戻ってしばらく休もうと思って、はぁはぁはぁやってると後ろからね、死にゃあよかったのにって声がしたって言うんですよね。この話は語り継がれられて、まあ今や古典になりつつあるというのかな。で残念ながらね、原型をだんだんとこの失いつつあるんですよね。まあどんな話か、新宿の超高層の中に N ビルっていうのがあるんですがね、その地下1階に下鴨茶寮というね、京都の有名な料亭なんですが、その支店があるんですよ。
で、そこへその仕事の帰りにスタッフとみんな寄ったんですよね。ただ一人の女の子が私にいろいろとこの怪談話してくるんですよ。で、どうにかして私に話をさせようとしてるんだな。で、私もその気になって少し話し始めた。とね、そこへその店長さんって方現れたんですが、背の高いね、まだ若い青年でしたね。稲川さんね、実は私もあるんですよって言うんです。話を聞くと、彼はまあ生まれは関西の人間なんですけども、高校出るとみんなバラバラになっちゃう。で、夏に一つなんか思い出作ろうかって話になったって言うんですね。それは彼らがよく遊びに行く場所があるんですよ。この琵琶湖があって、まあ、その支流というのかな、流れのところがある。で、岩場があって、そこがもうしょっちゅう夏場の自分たちの遊び場だった。仲間何人もいるんですが、そのうちの一人がね、その岩場からの飛び込みができない。じゃあ一つあいつが飛び込みできるということが我々の一つの記念にしようじゃないかっていう話になったそうです。まあこの店長さんは泳ぎ達者ですから、じゃあ俺が撮ってやるよ。でカメラ持ってった。でみんなはっていうと、その岩場の中心にしてずるーっと囲うようにね、みんな泳いでる。で店長さんも浅いところを狙ってあげた。しばらくすると「おいやめろお前やめろ」ってこいつが「おい行け行け行け」要するに飛び込まされるその彼ももう分かっちゃいるんですよね。はしゃぎながら飛んでくる。それを一人追ってくる。おれー、うーん、行って岩のてっぺんやってきた。ピシャッピシャッ取ってたわけだ。とその彼が「うわー！」ってバーン飛び込んだ。ピシャッ取ったわけですよ。ただ初めて飛び込んだわけですから、ちょっと心配なんで、みんなで「おっ！」すぐに潜って探したの。あれ？いない。ん？水面に顔が出てこない。あ、どこ行ったんだろうあいつ。おい、おかしいな。またみんな潜ってみた。いない。おい、いないぞ。おい、どうしたんだろうな。いないよ。変な、あいつ知っててさ、とか隠れてんじゃないかって話になった。全然顔を現さない。まあそのうち出るだろうってんでみんな遊んだ。でも全然彼は姿を現さない。おかしいよなぁなんて言ってましたらね、向こうの方で人が騒いでる。なんだろう、なんか騒いでる。みんな面白いから行ってみようか。行ってみた。なんかどうも状況が違う。みんな走り寄ってってる。大変だーっての声聞こえてる。おいおい、なんか新しいなこれ、違うぞ。どんどん近づいていくと、もう人間がずらーっと何かを囲うようにして並んでる。人の間縫ってひょっと覗いてみた瞬間、おっ、ちょっと待って、入って、すいません、すいません、うわっ、何のことないですよ。あの岩場から飛び込んだその彼の死体が上がってるんですよ。もちろん警察が来た。まあこれ事故ですから、事故として扱われたんですけれども、不思議だった。ってのは、その距離と今の自分たちいったところ考えてみると、そんな簡単に彼が泳いでいけると思えない。陸に上がった姿を見てないわけだし、なんで彼がこんなところに溺れて上がるんだろう。納得いかないけど、おい、どういうことだろう。嫌な気分だった。まあもちろん葬式があって、思い出のその時間というのはすごい悲しい時間になってしまったわけなんですが、その時、おい、あの時写真撮ってるからさ、一応あれだけ焼いとこうやって話になった。で、その下鴨サリオの店長さん、その彼が、じゃあ分かった、俺行ってくるわ。で、写真屋さんにお願いしたけど、すいません、これ現像お願いします。出来上がったし、撮りに行ったんですよね。そうしましたら、その写真屋の親父が、いや、実はいくつか焼いてない写真がある。はい。いや、これね、まあ焼いてあげる分には構わないんだけど、あんたら若いし、この写真は見ない方がいいと思って焼いてないんだと。いや、そんな、だって困りますよ、みんな。いや、それはわかる。わかるんだけれど、これを見てしまったら、君らな、人生変わってしまうかもしれないから、私は賛成できないんだかなって言った。で、しょうがない、じゃあみんな相談してみますって言うんで帰ってったわけだ。そうすると仲間内が、お前、奴がね、あんな死に方したんだと。さ、確かに悲しいことではあるけども、逆に言えば奴の最後の写真があるわけだろ。それが焼いてないってのはまずいじゃないか。撮ったのはこっちなんだと。判断するのは我々で、写真屋の親じゃないんだから、やっぱ写真もらいに行こうよ。で、その店長さんともう一人、友人が出かけてったわけだ。で、やはり一応自分たちに撮った写真なんで、全部現像してください。で、こっちで判断しますと。そうですか。じゃあ、私何も言わないけど、あまり進めたくないんだがなって、じゃあいついつ頃仕上げておきますよって言われたんですよ。行ってみた。写真受け取った。この写真ですよね、写真屋さんが出したんで。これですか。へっと見た。順繰り撮ってますからね。と、岩の向こうからこう逃げてくる、その亡くなった彼の写真があるわけだ。元気だったわけだ。死ぬ寸前ですよね。ああ、次の写真、岩の上にね、うわっとはしゃいでるシーンがある。
その次の写真、素人で撮ってるもんだからタイミング悪かったんでしょうね。ほっていうつもりがかなりもう下へ向いて落っこってる。ふわっと水に飛び込もうとしてるんですが、その彼の真下、ちょうど飛び込むであろうその位置に、水の中からちょうど腰から出てた女性がいて、それがこう手伸ばしてるの、ぐーっと。でその女の伸ばした手の先のところ、指が触るぐらいのところに飛び込んでる人間の指がこう重なるように映ってるんですよ。ゾクーッとしたって言うんですよね。うおー、なんだこれ。写真の親父が、あんたたちこんな人見たかって。いや見てないですよ、こんなないんだから。だろ、だから私は見せたくなかったんだよ。店長さん言ってましたよね、稲川さん、霊っていうのは人をさらってすぐに他の人持っていけるんですかね。すごい早いですよね、それって。嫌な思い出になりましたけどね、以来あそこへ行ってないですよって話してくれたんですよね。サモアリナンズという人気の劇団がありましてね、私も時々こうお邪魔するんですけどね。でちょうど打ち上げの時だってんで、その宴会呼んでもらったんですよ。そうしましたらね、その劇団でただ一人の外人さんなんですが、イラン人でユセフさんという青年が私にとっきましてね、稲川さん、僕はね怖い経験してるよって言うんですよ。で聞きましたらば、彼はもう日本へ来て11年になるんですよね。で日本へ来た当初仲良くなった友人がいるんですが、その友人というのは要するに土木関係の会社へ勤めている、要するに作業員なんですね。で若い青年なんですよ。で事務所があるその上が半場になってましてね、そこで暮らしてたな時に、同じ半場で暮らしてる60過ぎの男性がね、突然亡くなっちゃったの。まあ大変にこう大きないびきをかいて、いびきをかきながら亡くなったっていうんですよね。で要するに身寄りがないということで、まあ会社の方とあと作業員みんなが集まって、まあ、葬儀の方は済ませたわけですよね。で持ち物はっていうと結構会社のものが多いんですが、あと個人的なものはっていうと会社で、じゃあこれみんなでもって片見分けしましょうよということになったって言うんですよ。でその彼の友人のね、作業員のその青年がラジカセをもらったって言うんですよ。これは亡くなったその60代の彼がですね、強く聞いていたものだって言うんですがね。でそのもらったやつをそのユセフさんに持ってきたわけだ。何も持ってないだろうからこれで聞いたらどうだ。で喜んだわけですよ。 ありがとう。で早速それを自分の部屋に置いたわけだ。その時にこのユセフさんの義理のお兄さんという人が日本へやってきた。貿易関係の仕事をしてるんですが、たまたま家具を売り込むというんでやってきた。ホテルに泊まるよりもお前さんのところがいいから泊めてくれよって来たってんですよね。というのもあまり日本語が上手くないんだこの人は。ユセフさんが仕事が終わって帰った、その時ちょうどお兄さんが出かけてる。ひょっと見たらテレビがつけっぱなしになってる。あれテレビつけっぱなしになってんなと思ったんだけど、考えりゃ義理のお兄さんって人は日本語わかんない、テレビつけっぱなしっていうことも考えられないんで、これは違うよな、兄貴こんなことしないよなと思って消したんですよ。でも時々おかしいことがある。水道がザーッと出っ放しになってる。日本人ならいざ知らず、イランの人は絶対そんなことしない、水を大事にしてるから。おかしいって言うんですよね。時々変なものがね、電気に入って動き出したりするって言うんですよ。なんでこんなことが起きるんだろう、おかしいなと思ってましたら、ある時お兄さんがね、たまに一人でいるとね、おかしいんだよって言うんですよ。何があったのかって聞いたらば、夜あんた出かけてる、俺寝てるだろ、そうすると人のいびきがするんだよ、すごいいびきがするんだ、それもすぐそばにいるような気がするんだよ、なんか気持ち悪いんだ、で気がつくと急に水が出たりするんだよ、なんだい、そうなと思ってた。お兄さんが国へ帰った。その時たまたまやっぱりイラン人で日本にいるその青年が引っ越しをしたっていうんで、じゃあこのラジカセそっちにあげようっていうんで持ってったけど、彼喜んだ。おお、ありがとう、じゃあこれでいろいろ聞かせてもらうよ。時間ができたんで、そのラジカセをあげた友人のところへ行ってみたんだな。そしたらその友人がね、越したばっかりなんだけどさ、この部屋変わろうと思うんだ。どうして？いや、なんだか知らないけどさ、勝手に水がチャージャー出たりするんだよ。おまけに電気がおかしい具合にね、ついたり消えたりもするしね。ただ一番嫌なのは夜中にいびきがするんだよ。え？部屋には自分しかいないのにすぐそばでいびきがするんだ。たまにな、頭のところに誰か立ってるんだよ。なんか年いったおっさんみたいな人なんだけどな。で寝るとまたいびきなんだよ。この部屋絶対おかしいぜって言ったんですよね。その時ユセフさんピーンときたんですよ。それは部屋が悪いんじゃない、それ部屋ではなくてこのラジカセなんだと。このラジカセを聞いていたその60代の男性、大いびきをかけながら亡くなっていった。
寝る時はいつもいびきをかいてたんですよね。じゃあこれ返そうかって持ってったんですよ。そしたら嘘のように全ての現象がなくなったって言うんですよね。でそのイラン人のセミが私に言うんですよね。霊ってそういったものに取り付くのかな、自分の思いのあるものにやっぱり取り付くんでしょうかね、ましてや音って一番入りそうな気がしますもんねって言ってましたよね。若い女性で仮に彼女を A 子さんとしておきましょうか。まあ、この A 子さん頻繁に貧血を起こすんですよね。でまあ検査のために病院に入院することになった。お母さんがついてきた。まあ部屋に入ってベッドに乗った。あるからお話してるうちにお母さんが、じゃあ私帰るからねって言うと、やだお母さんにちょっといてよ、やだからって、やだからったってずっといるわけがないんだからね、いやもう帰るからねって、ね、お願いだからちょっといて、やだ一人つまんない怖い、やだいてって言った。お母さんが、本当にもうあんた子供じゃないんだからって言ってると、カーテンのついたての向こうからクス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 笑う声がする。えっと思ってみると、女の子がひょこんと顔を見せてた。5歳ぐらいの可愛い女の子なんですが、あまり顔色は良くないんですよね。長いこともう入院してるとそういう感じがするんです。あれよかったじゃない、おやつさんがいて、お姉ちゃんよろしくお願いしますねって言ったら、はいって言った。お姉ちゃんね弱虫でしょって言ったら、その子がニコッと笑ったって言うんですよね。A子さん自身も、ああこんな可愛いお嬢ちゃんが隣だったらば嬉しいな、楽しいなと思ったわけですよ。お母さん帰ってった後、ねえ何誘おうかって言ったら、手にたくさん折り紙を持ってたったんですよね。 A 子さんも結構折り紙はする方ですから、じゃあなんか折ろうねって折ってた。で聞いてみると、もう随分長く病院にいて、あとね6回寝たらね手術するのって言ったそうですよ。あそう、手術怖くないからね、手術終わったら元気になれるからね、頑張ろうねって、うんって言ったって言うんですよ。で手術がさ終わったらまたお姉さん遊んであげるからね。時間が来たんで、じゃあおやすみ、おやすみなさいって子も寝た。いよいよ手術の3日目ぐらい、その頃からだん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 と周りに人間が増えてきた。っていうのはその女の子の親類だったりなんかでしょうね、きっとね、皆さんどんどん集まってくる。その時に A 子さんおかしいなと思った。というのは簡単な手術だったらこんなに人が集まってこないよなと思った。いよいよ明日が手術っていうし、親もそれから親類もみんなが集まってベッドを囲んでるわけだ。彼女もその人たちに挨拶をしたわけですが、やっぱりこれおかしい、どうも大変な手術らしいんですよね。もしかするとと思ったんだけれども、ああいけないいけない、そんなことは考えないやめようと。でその女の子に、ねえねえ手術怖くないからね、大丈夫だからね、お姉ちゃんお祈りしてるからねって、うんありがとう、で手術終わったらお遊びしようねって言ったら、その子が、お姉ちゃん手術が終わったらさ折り紙一緒にやってくれるって、うん約束だよって、うんいいよ約束だよね、だから頑張ってくるんだよって、うんと言って、次の日そのジビちゃんが手術に行ったわけですよね。ポツンと一人病室にいて、やることもない、うまくいってるのかな、どうなんだろうなと思ってた。昼も過ぎた、どうしてんだろうなと思った。時間ばかりが経っていく。でも病室の中はシーンと静まり返ってる。そのうちに疲れてきちゃった、うつらうつらしちゃったんですね。A子さんがふっと目が開いた。まだ手術かなと思って見たらば、ベッドにひょーんと座ってる。こっちに背中を向けてパタンパタン足をやりながら、あの女の子が折り紙してる。あれもう終わったのって言ったら、うんこっくりした。で黙って折り紙の紙を一枚スッとこっちによこしたの。うんじゃあお姉ちゃんなんか折ってあげるね、偉かったね、よく頑張ったんだね言いながら、でもおかしいな、そんな大手術の後すぐにこうやって戻ってこれるもんだろうか。おまけにあれほど来ていた親や親類たち誰もいない。見ると普通のパジャマを着てぺこんと座ってる。でこっちに背中を向けてる。手術の後にこんなことできるのかな、変だなと思いながら、その紙折ろうと思ったら手にペタッとね、なんか色がつく。赤い折り紙なんですが手にべったりこう染まってくるんですよ。あれこれなんで色が取れるんだろうと思って、折ってるうちに今度は手が本当に真っ赤に染まっちゃった。何これと思った。気持ち悪いと思ってひょいっと見ると、相変わらずそのおちびちゃんが向こうを向いて折り紙折ってるわけだ。変だなと思った。どうも違う、怖くなってきた。
こんな時間に一人でもってここに座ってるわけがないよなと思い始めたんで、誰？返事がない。返事をしないわけがない。その子だったらね、返事がない、怖いもんだから、あんた誰？と向こうを見てるその子が似たって笑ったのが分かったって言うんですね。と思った。嫌なことなんだけど、多分彼女に何かがあったに違いない。で、怖いんだけど、どうにか声を振り絞って、帰りなさい、これじゃダメ、あんた帰りなさいと、その子がゆっくりとベッドから降りた。で、とっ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 とこっち回り込んでくる。くるっとこっちを見た。目が黄色く濁ってるって言うんですよ。でっすりやってるって言うんですよね。で、こっちをじーっと見て寄ってきて、お姉ちゃんの嘘つき。その瞬間、ふーっと気が遠くなったんですよね。気が遠くなる中で、その子が去っていく足音が聞こえたんですよね。その子は手術の最中に亡くなったんだそうですよ。でも部屋へ戻ってきたんですね。折り紙折りに。私がやってる番組を訪ねてくれた青年がこの話を聞かせてくれたんですがね、彼の家っていうのは土建屋さんなんですよね。で、なぜかその昔から飯場があるんですが、そこでの話なんですけどね、みんなが絶対使いたがらない部屋が一つあるって言うんですよ。で、ああそういう部屋があるんだなとは知ってた。自分のお父さんもそれ言ってたんですよね。で、建物が古くなったもんですから、もう全部建て直そうという話になったんですよね。ですからその部屋も壊されてしまうわけだ。その頃には彼も、まあ、一丁前の年齢になってますからね、一つこうチャンスがあったらば自分で調べてみたいと思ったって言うんですよね。で、このチャンスを逃がしてしまうと、もう永遠にその謎はわからない。ただわかることは、その半ば大の男たちがみんなそこは嫌がってるって言うんですよ。何かがある。聞いても教えてくれない。でもきっと相当怖いことがあるんだろうなと思ったんですね。まあ割と根性ある人ですから、そこは行ってみようと。ああ誰もいらない。俺一人で行ってみるんだと思った。もう二三日すると建物壊されちゃう。で、夜こっそりね、その部屋行ってみたって言うんですよ。長いことその部屋使われてませんからね、やっぱりどうも様子が違う。なんか気味悪い。でもまあ、待ってれば何かがあるんだろうと思って、まずゴロンって横になってみたんですね。なんかじとーっとしてる。なんか気分悪いな。普段でしたらね、今まではそこにたくさんの人いたわけですから結構賑やかなんだ。でも、その部屋、まあもちろん他の部屋にも誰もいないわけですから、やけにこうシーンと広めにかかってる。何時かわからない。もういい時間になってるんでしょうね。ふっとタバコに火つけて、ふぅーっと吹かした瞬間、なんかずるっと音がしてる気がする。見ると押し入れが開いていくんだって。ずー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 その瞬間、おーいと思った。いやね、自分しかいないんですからね、押し入れの中から人が来るわけないし、なのに開いていくって、ずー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 、なんかが来るに違いない。なんか来るに違いないんだけど、どうしていいか分かんない。せっかく来たんだから、子供って頑張んなくちゃと思って、根性決めて、うっと見たら、なんかチラッと見えたって言うんですよ。そのうちにずるーっとお尻の中から手が出てくるって言うんですよ。うわーと思った。それが少しずつこう自分の寄ってくるって言うんですね。頭が見えてきた。ダバーってタバコつくのまんま、ブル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 震えてるとね、チキショー、チキショー言ったって言うんですよ。で、自分の足元の方へ手を伸ばしてくるから、うわーと思って逃げようと思って。その時ひょいっと見たらば、膨れ上がってる、顔が。血まみれになってる。そしてこうやってじーっと睨みながら、畜生畜生、うわーと思った瞬間に、自分のね、ズボンの裾をグッと掴んだんで、ダーッと入って、そのまま、うわ四つん這いに入って逃げ出したって言うんですよ。なんだかわからなかった。改めてお父さんとこ行って、親父、俺あの部屋行ったんだと。お前行ったのか？ダメだ、あそこ行っちゃう。いや、壊しちゃうからさ。一体何があるのか俺見たかったんだけど、親父、あれ何なんだいって言ったらお父さんが、それお前は知らないかしないけどな。昔な、あの半端でな、若いのは喧嘩してさ、一人殺されたんだよ。
まあ、時代が時代だったせいもあるんだけどな、あん中で苦しんで死んだんだかな。それがどうも未だに出るらしいんだよな。いや出るらしいんじゃねえんだよ親父、俺そういう人会っちゃったよって言ったって言うんですよ。大学のサークルでもって4年生ばかりが、まあ、卒業の思い出にっていうんで旅行することになったんですよね。で、まあ、仮にそのサークルの4年生 A 君としましょうか。彼は同じサークルに、まあ、大変にこう気の合うというかお付き合いしている女性がいたわけですよね。だからみんなで旅行する前に先にどっかでもって彼女と一緒にちょっと泊まりでもって遊びに行って合流しようかなとこう思ったけど、ところがやっぱりこの同じサークルに B 君という、まあ、A 君の親友がいるんですが、彼はその A 君と付き合ってる女性のことをとても好きなんですよね。でどこでしたか知らないけど俺も連れて行けって話でした。断るのもなんか辛いし、まあ、できれば彼女と2人で行きたいんだけど A 君断りきれずに、じゃあ3人で行こうかということになったんですね。まあおかしな旅なんです。これ B 君に彼女がいれば問題なかったんですがね。でまあ途中でどこにしようというんで貸別荘があったから、それをまあ一応借りることにしたんですよね。運転できるのは A 君だけですから、彼の車で持って3人でデーッとあちらこちら迷いながらもどうにか着いた。うっそうとした山の中ですよね。暗いですからね、景色あんまよくわからない。多分昼間は綺麗なとこなんでしょうね。渓谷らしいんですね。下でもってこう流れの音がしてる。そこを車走っていくんだ。それでどうやらその貸別荘に着いたんですね。まあ荷物を下ろして一段落、お腹もついた人は料理でも始めようかって言うんで、じゃあ私は腕振るがね、彼女が台所で立ったわけですよ。で、あれって気がついた。というのは携帯用のガスのね、ガスボンベ、このガスが足りない。あら、ちょっとこれ足りなくなっちゃったな、このボンベどうしよう。と A 君が、ああじゃあ来る時のさ、この麓にあったじゃないか、あそこ行きゃ店屋があるからボンベぐらい手に入んじゃないかなって話になった。じゃあ誰が行くってことになったんですね。一人で行くのも大変だ。でも A 君は彼女と行きたいんだけど、それもなんとなく B 君に申し訳ないな気がするし、かといって B 君と行けるわけない。 B 君大体免許証を持ってないんですからね。で結果的にはまあ彼女に残ってもらって、 A 君と B 君二人でもってボンベを買いに行ったわけだ。彼女一人で待って、だんだん暗くなってきた。そうでなくたってもう着いた時にすでに夕方だったんですから、あとはもうぐんと暗闇の世界ですよね。外を見ても何にも見えない。なんだか情けないやら怖いやらですよね。そのうち風が出てきた。パタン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 、風でもって何かが鳴っている。突然バタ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 、鳥が飛び立った。音がした。うわやだ怖いな、早く帰ってこないかな、やだな、こんなとこで一人で待ってんのやだな、怖いなと思って、まあ、一向に帰ってこない。今度は心配になってきた。なんかあったのかな、どうしたんだろう。一向に帰ってこない。風がだんだん強くなる。バサーバサーっていうような音がしてる。風が小銭を鳴らしてるんだな。来ない、おーい声が、あ、帰ってきた。でも待てよ、声は一人しか聞こえない。へえと思って玄関口行ったと、おーい、そのうちにどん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 、開けてくれよね、開けてくれよ、どんどんどん、はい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 、今開ける、ガサッイーってドア開けたと、闇を背景にして B 君が立ってる。見れば体中から血を流してる。こっちじっと見てる。うわっとったら、落ち着いてきてくれよな、落ち着いてきてくれよ。実はさ、ボンベはちゃんと買ったんだ。それで今山上がってきたんだよ。あの渓谷に沿った道ずーっと上がってきたらな、もやが濃くなったんだよ。たぶん車がスリップしたんだよ。瞬間 A のやつがなハンドルを切ったんだけど、切り損なってそのままスリップして崖下に落っこっちゃったんだよ。ふって気がついたら辺り真っ暗さ、体のあちこち痛いんだけど、どうやら無事なんだ。手探りでな A のことを触ってみたんだ。そしたらな、 A死んでたんだよ。いや死んでるんだ。でさ、これから
A のところへ行ってさ、あいつを引き上げなきゃいけないから手伝ってくれないかな。嘘だ。いや本当なんだよ。俺は確かめたんだよ。 A は死んでたんだよな。だからさ、なんか持てる荷物だけ持ってさ、一緒にルート行こう。健康家さん来てくれよな。頼む、行ってくれよ。いいか。うん、だけどそんな信じらんない。自分の好きな A 君が単色起きて死んだなんてこと急に言われても信じらんない。でも B 君が真剣に言ってるから間違いない。血を流しながら真っ青の肌から訴えてるけど、ふー悲しくなってきちゃった。辛い、どうしよう、でも行かなくちゃと思うって言ってると、おーい、おーい、おーい、声が近づいてくる。うん、どうも A 君の声らしい。あっ、玄関口行こうとするとビッグがサーッてってガチャッて鍵閉めちゃった。ダメだ、行っちゃダメだよ。あいつは死んだんだから。だって今声が。そうじゃないよ、あいつはもう死んでるんだから。あれは生きてる A じゃないんだ。気をつけろよ、じゃないと君はな、あいつに連れていかれるぜ。だってそのうちに、おーい、おーい、おーい、もうすぐ外止めてた。行こうとするとビッグが止める。とそのうちにドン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 、おい開けてくれよ、ドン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 、おい開けてくれよ、ドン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 、おい開けてくれよ。開けようとするとビッグがダメだ、行ったらさ、君は連れていかれるぞ。君はな、あいつによって殺されちゃうんだ。だから行かない方がいい。行っちゃいけないんだ。あいつはもう生きてはしないんだ。死んでるから行っちゃダメだ。グッと押さえるけど、おい開けてくれよ、ドンドンドン。我慢できないもんだから、ポーンとビー君を弾いて飛んでって、ガチャッとドア開けてボーン開いた。真っ暗闇を背景にして A 君が立ってる。体中から血流してる。でこっちをじーっと見てくれ。うーっと思った。驚かないで聞いてくれよ、教えて聞いてくれよ。ガスは買ったんだ。でな、帰ろうと思ったら B が俺に運転させろってからさ、 B に運転させたんだよ。で、あの渓谷の道だ、ふーっと上がってきたんだ。ただもやが濃くなってな、突然車がスリップしたんだよ。その瞬間 B のやつがな、ハンドルを切り損なって車がスリップしてさ、崖下落っこってっちゃったんだよ。同じことを言う。ふって気がついたらさ、あたり真っ暗なんだ。体は痛いんだけどどうにかオープンだよ。でな、俺手探りでもって B を触ったらさ、 B 死んでるんだよ。だからさ、大変だけどこれから一緒に町まで行ってくんないか。町ってさ、救助の人間呼ばないといけないからな。簡単にさ、どうにか片付け物だけして、それでもって荷物持ってさ、俺と一緒に町まで行ってくんないか。ちょっと怪我してるんであんまりうまく歩けないんだ。言ってることはほとんど同じなんですよね。ただ B 君は谷底まで行ってくれ、 A 君を引き上げに行くから。 A 君の方は町まで行ってくれ、人を呼びに行くからって言うんですよ。えって困ってると、なあ早く支度して行ってくれよ、だってあなたと同じこと B 君があって、ひょっと見たら B 君がいない。そう、死んだのは B 君の方だったんですよ。先に来た B 君が実は幽霊だったんですよね。私に小学校中学校一緒だった愛という親友がいたんですよね。で、18歳の時にクラス会があったんですよ。で、その時ね、私は彼に会うのがすごい楽しみで、彼も私を探してたんですよね。で、会った。で、まあこれからまたこいつと楽しい人生を送れるかな、そんな感じしましたね。何しろ幼い時からの友達でしたからね。で、その年の時に約束したんですよね。25になったらお互い机を持とうよ。机というのはポジションですよね。お互い出世してようよと、そういうことなんですよ。できれば私はそいつと一緒に仕事をしたかった。多分彼が今いたら私はこの世界にいなかったかもしれないですね。で、25になったんですよ。その時私芸能界に顔を出してました。たまたまやはり同じ芸能界で頑張ってた友人がいたんですが、その彼は大阪の人間でしてね。で、結婚式を挙げるんだけども、どっかいいところないかな、披露宴会場と教会でも教えてくれないかって言われたんですね。で、私やっぱりこの芸能界の、まあ、別の人間なんですが、彼とずっと探したんですよ。新宿から始まって代々木、原宿、渋谷、恵比寿まで歩いちゃった。で、まあいくつか見つけて、そのまま電車乗って帰ってもいいんですがね、なぜかまた歩いちゃったんですよ。渋谷へ向かってこの歩いていく途中に渋谷があって川が流れてるんですが、橋を渡んながらね、その彼に、ここね、俺の親友の家なんだって言ったんですよね。夜の9時半頃でした。
でそのまま家へ帰ったんですよね。見るとひょいっと見ると電話のところにメモがあるんですよ。そのメモには愛さんのお通夜って書いてあったんですよ。え、時間が9時半なんですよ。なんと友人死んじゃってたんですよね。私そのお通夜の時間に行ってるんですよね。でその電話をよこしたという人間がエイスという男なんです。後で聞いてみたんですよね、彼に連絡を取って。俺も顔見たいからって言ったら、稲川ちょっと無理らしいぞって言うんですよ。どういうことなんだって聞いたらば、いやいや急で分かんなかった。ただ彼が亡くなった場所というのは恵比寿にある彦という喫茶店の前だって言うんですよ。でどうも彼はそこ行ってたらしい。私行ってみましたよ。そこの店長に会いました。小さな、まあ、スナックというのかな。で彼は確かにそこで私を待ってたそうなんですよ。なぜ待つようになったかというと、そのエイジという男に、稲川さこの店来んのって聞いたらしいんですよ。私はたった一回だけそのエイジに連れられて行ったことがある。普段行ってはしないんですよ。ところが彼は待ったらしい。夜中の2時半、閉店までいて1日目2日目もそうで、3日目2時半になって店を出た。でその後車に敷かれて亡くなってるんですが、なんと店を出た前で敷かれてるのに、店を出たのは2時半なんですが、死んだのは5時だったそうですよ。それで話によると、警察がその遺体の方は管理しちゃってるんで会えないよって言われたんですよ。なんとも後味が悪かった。彼は私なんか言いたかったんでしょ、きっと人に言えないなんかがあったんですよ。で私を待ってたんだ。辛かったですよね。そんなことがあった時にね、たまたま番組途中で私具合悪くなったんですよ。でその後実はロケに行くはずだったんですけど、具合悪いんで局の前でね、車の中で寝てましたら、ディレクターが来て、稲川さん大丈夫って言うから、いや調子悪い、じゃあ今日の取材なしにするって言うから、いやいや絶対行くから。でもう一つその先に取材があったんですが、それはお断りしたんですよね。じゃあ病院行った方がいいよって言うんで、テレビ局の病院がすぐにあるんですよね、連れてかれたんですよ。だから稲川さん、じゃあここで休んでください、でしばらく休めば多少は良くなるでしょうから、30分でもいいから寝なさいって言われたんです。でベッド横になってましたよね。風がスーッと通り抜けるんですよ。気持ちよく寝てました。多分注射のせいじゃないかと思うんですがね。とね、おい行こうよ、おい行こうよって声がしたんですよ。ふっと目開いて、あーダメだ、くっつかないよ、おいくっつかないよ、行けないよ、くっつかないよ、でまた寝ちゃうんですよ。しばらく経つと、おい行こうよ、おい行こうよって言うんですよ。ふっと目開いて、ダメだダメだ、くっつかないよ、探してるんですよ。でもその時私が探してたその靴というのは、その時履いていた靴じゃないんですよ。子供の頃履いていたシュラップシューズっていう運動靴だったんですよ。私の気に入っていた子供の時の靴なんですよ。ふっと思ったんですよね。マネージャーはそんなこと言いませんからね、おい行こうよなんて。それそうなんですよ。亡くなったその愛がね、よく私におい行こうよって言ったもんでした。やつの声だったんですよ。不思議だなと思ってましたよね。でその何日か後にたまたまある番組でもって、ちょっと稲川さん怖い話をしてもらえないかって言われたんですよ。スタジオだったのが稲川さん外でやることになりましたよ。渋谷のあるお寺なんですよね。でそこで、まあ、撮影も済んでマネージャーと、じゃあ帰ろうか、私生まれが何でしょう渋谷ですからね、よく知ってるんですよ、だからこっからじゃあ簡単だよ、そうですか、マネージャーがスーッと車をかわしてね、路地に出たんですよ。止まったんですよ、今なんかそいつがふっと、と思ってみたら、そこにある建物、お店はもう開いてないんですが、それ私の友人の愛がかつてやっていた店の前なんですよ。と思いながらね。で私それから家帰りましたよ。ただたまたま番組でもってね、私の小学校中学校の頃のその写真が必要だったんですよ。たらうちの女房が一生懸命こうなんか探しながらね、あら何昔って欠席した人ってこういう風に合成写真になっちゃうのって言うんですよ。何言ってんだ、昔合成なんかないよ、大体みんなこう楕円形の中にこう入ってポンとね収まるんですがね、遠足の写真ですからね。でなんてことないんですか、いやだってあるって言うんですよ。見たらそれはね、幕張海岸の遠足の写真でしたよ。みんながこう笑ってるんだ、でも一番前で旗を広げてその私の友人の愛が笑って写ってるんですよね。でもサイズが違うんですよ、一人大きいんだ、で縁がついてるんですよ、歯って。変な写真だな、本当合成に見えるなって言ってましたらば、マネージャーが向こうで写真探しながらね、あ、こっちにもそんな写真ありますよって言うんですよ。どれ、これですけど、持ってきた。
中学校の遠足の写真なんですよ。神馬高原なんですよね。みんなが並んでわって笑ってる、いい写真ですよ。一番前でその友人の愛が旗を広げて同じ格好で笑ってるんですよ。でもサイズが大きいで縁がついてるんですよね。不思議ですよね。で私友達に連絡してね、おいちょっと写真見てくれよと、お前ら写真変わってないかって言ったら、みんなの写真は全然変わってない、普通のまんまだったんですよ。でも私のところにある写真だけはその友人の親友の愛が一人大きくて縁がついてるんですよね。なんでしょうね、いまだに僕はなんで彼が私を待っていたのかわからない、わからないんだけれども、なんかどっかでもって彼の気持ちがわかるような、そんな気はしてるんですがね。不思議ですよね。阪神淡路の大震災です。これはもう歴史に残る大災害ですよね。たかだかですよ、40何秒で人間のその平和な生活をね、破壊し尽くしちゃったわけですから、ものすごいですよあの力って。まあこのうちあるかどうか分かりませんけれども、まずはまず人間が体験しきれないような状況がそこに起きたわけですよね。であの翌日なんですか、私ね大阪のテレビ局に入ったんですよ。ところが何せも中継があるもんですから、みんなごった返してる。どこの大阪の局もあの時期はすごく忙しかった、人手が足りないわけだ。まあそんな中に若手のスタッフがいたんですよね。彼が気になってるというのは、彼の実家があの被災地にあるんですよ。お父さんお母さんそこに住んでらっしゃるんだ。ところが連絡取れないんです。で局の方はって言うと忙しいから時間が取れない、ジレンマですよね。仕事は忙しいけれども気になる。でなぜかって言ったら、それは自分の家があるその場所、その辺り、その辺の中継をしてるわけですからね。ついにとうとう我慢できなくなって上司のところへ行ったわけですよ。実は連絡を取っても連絡ができない、どうなってるか分からない、実はその両親はあの被災地にいるんだ。で自分が行って確かめたいとこう言ったわけですよ。上司がいくらこういう世界が厳しいってやって、人の命がまあ優先じゃないかと、ましては自分の親だろうと、早くお前言いやいいじゃないかと言ってこい、言ってくれたんですよね。で一人で大丈夫かと、本来なら誰かつけてあげたいけども、そういうゆとりも今ないんだと言うと、いやとんでもないです、じゃあ行かせていただきますから出かけたわけだ。ただね、ただ途中までは、まあ、交通手段あったわけだけど、そっから先は回れてないんだ。鉄道だろうが車だろうが要するにないんですよ。破壊し尽くされちゃってどこも行けないんだ、手段がね歩くしかないんですよ。だから荷物取って歩いたわけだ。連日徹夜してますからね、かなり体が疲れる、まあ、しかし親のことは気になるわけだ。歩くって言ったって高速道路は倒れてる、建物は崩れてる、空はっていうとふわーっと煙に覆われてるわけだ。気が臭い匂いがしてくる、なんとも嫌な感じだ。行けば行くほどだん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 その凄まじい惨状が目に来てくる、心配でしょうがない。歩くといっても普通の道歩くわけじゃないですからね、まして疲れてますからね、足がだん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 重くなってくる、体が疲れてくる。でも少しずつ少しずつだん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 実家の方に近づいてきた、あともう少し、あともう少し、心配がある、それと生きていてほしいという気持ちがある、体を作ってくる。と人が来るもんだから、すいません、どこどこの何丁目のこういうとこなんですけどね、どうなってるか分かりませんかって言うと、いや申し訳ない、私分かんないで申し訳ない、断られちゃう。でまたしばらくと人がいるんで、すいません、どこどこのどの辺あたりなんですが、こういうとこにこういう人間いるんですけど、ご存知ありませんかねって言うと、いやー申し訳ないな、分かりません、言われてしまう。尋ね尋ねてだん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 近づいていった、でも一向に近づかない、少しずつ少しずつですよね。やがて日は傾いてくる、そうこうするうち夜になってきちゃった。一生懸命探す、もう体が動かない、疲れ切ってる、あー無理かもしれないなと。そうこうするうちに中学校が見つかった。ダメだ、今日はここで休むかなと行ってみると、マスコミの人間が動き回ってる、いろんな関係者の人が動いてる。で教室に明かりがついて、被災された方々がもうすでにそこへ避難してきてるんだな。ぼんやりする人もいれば、あるこれと忙しく動いてる人もいる。でそう言って、すいませんが、どこどこの何丁目のこういうとこなんですけども、どうなってるか分かりませんかねと、いや申し訳ない、うちはちょっと違うんで分からない、すいません、こんな感じですね、どこどこの何丁目のこういう方いらっしゃいませんかね、近い方いませんか、分からない、いやダメだ、明日にしようと思ったんだけど、何して体疲れてる、よし今日休もうと思った。でも明るい、電気がついて明るいわけだ、人は動き回ってる、とても寝れる状態じゃないんで、とかないかな、教室を出た、校庭を突っ切ってひゅっと見ると向こうに大きな建物が見えた、講堂なんですよね。
あそこならいいかもしれない。彼は歩いてった。思いとがったんでグッと掴んで、イーッと開いた。シーンとしてる。覗いてみた。もうすでにたくさんの人がきれいにこう並んで寝てるわけですよ。あー、ここならいいかしらないな。疲れた。ちょっと隙を見つけてどっか適当に寝ようと思う。で適当にこう隅を見つけて横になったんですよ。さすがに疲れてる。一気にカーッてやった。どのぐらい経ったかわからない。ふっと目が開いたんですよ。ふっ、頭がシーンとして中暗い。なんか変なんですよ。なんかおかしい。変だなぁと思うんだけど、それがなんだかわからない。でそごついてまた寝ちゃった。ふっと頭が開いて、うおーと、ふっ、なんかおかしい、なんか変な、なんなんだろう、これってどういうことなんだろう、何がおかしいんだろうと思って気がついた。これほどたくさんの人が寝てるわけだ。なのに寝息がない。いびきもだから何にもない。みんなシーンと押し黙ってる。え？と思ってヒュッと横を見た。横に寝てる人、頭からシートかぶってるんだ。反対側ヒュッと見た。この人も頭からシートかぶってるから、起き上がった。ずーっと見させた。そこに寝ている全員が頭からシートかぶってるから、ピクリとも動かない。行動。そこはね、要するに、亡くなった方を安置する場所だったんですね。稲川さん、私ね、死体の並べ方持って、長野県の戸隠のですね、まあ山深い中にあります廃校になった文教場をお借りしましてね、撮影することになったんですよ。で我々こう揃ってその現地へ着いたのはもうかなり遅い時間になってましてね。で役場の方がご一緒してくれて、まあ鍵開けてくれたんです。木造の小さな校舎ですよね。古い校舎で、で私井の一番に飛び込んだんですよね。で教室があるんでどう使うかと思いましてね、一つ二つ三つぐらいありましたね。見てったんですよ。で一番最後の三つ目の教室ひょいっと見ましたらね、ガラス窓越しに教室の中にね、細身の年配の男性が立ってるんですよ。あ、役場の方がいらしてんだなと思って、どうも挨拶したんですよ。お世話になります。で突き当たって右に廊下つながってましたから、そちら行ったんですよね。とどうもそこは用務員室かないかでしょうね。ポーンとあるんですよ。とカチンと明かりがついたんですよね。あ、明かりがついたと思って、その瞬間はっと思ったんですよね。ていうのは役場の方に鍵を開けてもらって最初に飛び込んだ私なんですよね。私はそこに役場の方は待っててくれてると思ったんだけど、もしも待ってるならば明かりぐらいつけて待ってるはずなんだ。暗闇に立ってるわけですよ。おかしいなあ。それに鍵がかかっていたし、で慌てて戻ってってみたらもう教室に誰もいないんですよ。とね、向こうからメイクの若い女の子とそれからビーズのおじさんが来たんでね、ちょっと来ないって言ったら、何すかって、いやいやちょっと来てこない、何かあるんですかって、で教室に連れてって、悪いけどさ手をこう出してくださいって言ったんですよ。何ですかってやってくださいってやったんですよね。で連れてった。でどっかこう寒いとか冷たいとかないって言ったら、二人同じ場所で思って、ここ冷たいですよね、お、なんか寒いな、何ですか稲川さんって。それはさっき私が見た男性が立ってる場所なんですよ。と思いましてね、そのままトトトト出て外へ行ってみた。外はもう本当に漆黒の闇ですよ。真っ暗ですよね。でこうこっち向いてましたらね、その暗い中誰かがスッとこう走ってよぎっていくのが見えたんですよ。あれーと思った。翌日になって早くからもうセッティングをしてロケ始まったんです。で終わったのは結構いい時間でね、もう外は真っ暗ですよね。で機材を撤収する、みんな作業が忙しい。で私一応全部最後をね点検する必要がありましたから、みんなが帰った後こう見て歩いた。まあどうにかいいだろうと思って、で最後に1台だけ車があるんですよ。これはあのプロデューサーの車なんです。会社でしてね、気取ってこうペタンコになってる車なんですよ。これはしょっちゅうねそこをするんですよね。運転するのは若いスタッフの女の子、私助手席、あと2人後ろ乗ったんですよね。エンジンかけて出ようかと思ったらば、いーいーいい音がするんですよ。でみんな笑ったんだ。こんな気取った車乗るからご覧よ、腹すっちゃって言ったんですよね。車走ってった、スーッと坂道通りかかって、でやがて道路出たんですが、もう音がしない。あ、よかったね、ねもうすらないよってひょいっと見たらば、運転していたその女の子が泣いてるんですよ。涙こぼして、
おかしいなと思って、どうしたのって聞いたら、あのさっきの音なんですけど、あれ車じゃないんですって言うんですよ。はい、あれ違うんです、私ミラーで見てたんですけど、あれ校庭に隅にあるブランコが誰も乗っていないのに勝手にイーイーイー揺れていたって言うんですよね。へえと、我々もそのブランコ見てるんですよ。でその映像の方見てみたんです、たまたまね、ちょっと点検しようと。そしたらブランコは確かにあるんです。ブランコはあるんだけど、それ骨組みだけなんですよ。ブランコ本体ないんですよね。でもみんながいやブランコあったよあったよと、私もあったような気がした。でもないんです、実は骨組みだけなんですよね。おかしいねっていう話になったんですよ。で東京のその制作のところへ行った時に、そのプロデューサーがね、稲川さんおかしいことがあるんですよ。何が、いやあの文教場でのことなんだけどって言うんですよね。というのは我々よく知ってますがね、何せその戸隠の山の中ですから、行き帰りが結構時間かかるんですよ。そこで地元のねタクシー会社と、まあ、契約をして、まあ、あの後で一括して払うからということで送り迎えをお願いしてるわけです、俳優さんたちの。ところが頼んでもいないその日に一人帰った俳優さんがいるんですよ。そんなはずはないんでね、で電話をしてみたんですよ。そうしましたらタクシー会社の人が出て、確かに送ってるって言うんですよ。今その運転手さんがいるから変わりましょうかって言うんで、じゃあすみません変わってくれ、で変わったんですよね。そしたら、はい送ってます。でどんなってのは、いや年配のね細い感じの男の人だったんですよ。そんな人いないんですよね。というのはその人確かにあったんです、予定では。その予定というのはあの女優さんなんですがね、ところがこの日どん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 撮影が押してっちゃった。で撮影が押してったもんだから、結果的にその女優さん泊まりになっちゃったわけですよ。だからタクシーはいりませんという電話入れたはずなんだ。でもその運転手さんが言うにはちゃんと迎えに来た、女優さんだと聞いたから待っていたんだけども、来たのはその年配の男の人だった。で黙って乗り込んだから、あ駅までと思ってそのまま長野の駅まで行ったってんですよ。車中では何にも喋れなかったんですよね。多分まあ疲れてるからしょうがないなと思ったんでしょうね。運転手さんも何も言わなかった。で長野の駅へ着いたんで、ありがとうございましたバーンと扉開けた。でひょいっと見たら誰もいなかったってんですよ。車というのはね駅に向かって飛びましたから、南線が降りてれば駅へ向かって歩いていくその人の後ろ姿が見えらっさ、とそれがないで、はてな、ああそうか、降りてすぐに多分土産物でも買いに行ったんだろうなとそう思ったんですがねって言うんですよね。そんな俳優さんいないんですよ、出演者にもスタッフにも一人もいないんですよね。どうもこういった撮影をしているとそういうことが時々起こるようですね。